よいしょー。はい。どうおはようございます。はい。おー、まあ、あれ、ちいちゃんたちなってんの？ちいちあれ。ゃんだけ帰りまあ、ました。あとでもうすぐ取れる。あ、まあ、取れた。ちょっと時ちょっ差とがあるね、の。時差があるので。ね。時差。そうそう。はい。今、あれ？と思った。どうしました？なんかあった？いや、単純に遅かったからあれでしょ？ミュート外れるのが遅かったからあれって思ったって話でしょ？自分でやるのかと思った。違います。触ったので、あまり触らず。OK です。触らず。あ、もういいんだ。ごめんなさい。私ですね。あれ？ラッキーくん。あれ？よし。よいしょ。ピンクやったかな、今見かけたんは。わお。ああ、誰かすれ違った。見えなかったよ。もちもんさん、白。停電。おあ、ちょっと待ってくださいね。ちいちゃんシンは。さんの音が解除されて。展望デッキで、舞茸さん、クリーム、バナナの舞茸さんの死体発見です。人たちの展望ですか？キッチンの方です。キッチンのああ、オッケーで方の方。す。で、グレーのズムですけど、白のムチモンさんとシャワーにいるので、白を出し合えます。お互いに白です。グレーと白。で、直近キルではないと思うんですけれども、死体位置はもう紫の、ピンクが紫の後ろにつけてるので、死体位置は間違いないと思います。いいですか？コーラルのクマが、バイタル見てて、停電治った直後は死んでなかったであら。す。あれ？なんか結構僕からも情報を出せます。武器庫、コックピット、エンジンルームでピンクと茶色と、黄色がエンジン、待ってね。黄色が武器庫からコックピット、エンジンって言って、エンジンでピンクと茶色とすれ違って終わってるんですけど、その武器庫のタイミングでバナナを見ているので、結構停電直した後くらいにキルされてるかなって思ってます。なるほど。停電直したあ方っていますか？あ、わかんない。誰だろまあ、舞茸さんじゃう。舞ない茸ですさんか。ですね。舞茸さんっぽい。私、エレクトリカルでウキキです。水色です。エレクトリカルどこにいましたか？でもガチャタスクやってて、停電中もずっとそこにいて、最後は、下の方、なんだ？診察の扉の通りじゃない、下の通り。わかりました。で、そう、扉は開いてた。私が開けました。じゃあ、ふんふんさんと、アンデルタンの位置、緑とタンの位置を知りたいです。緑、あ、い、あ、緑アーカイブ脇で、タンさんと一緒に湧いて、アーカイブで作業してから、昇降機右側でダウンロードして、停電直そうとして、すぐ直ったんでっていうところで終わってます。さんは。最終シャワーで、タスクやった後、メインで誰かとすれ違って、メインのタスクやってるとこです。もう一回しますか。
ダウンボードあるやん。アンデルタンさん見てないけど、まあいっか。ムチモンさん、ナイス、ありがとうございます。ありがとうございます。きなちゃんって最近ちいさんどういうツールで言いましたっけ。大丈夫、はい、あ、すいません、まだ外れてなかったんで、なんか話してたら大丈夫です。大丈夫です、待ってました。あ、はい、うん、きなちゃんって最終どういう風に行きましたっけ。はい、最終はきなちゃんエンジンでタスクをした後に、コックピットで終わってますね。コックピットエンジンでハヤトさんとラッキーさんとすれ違ってた、はい、そうですね、はい。で下には下がらずにコックピット行ったっていうのはなんとなく、はい。で紫さんに聞きたいんですけど、はい、展望デッキのどのあたりで死んでました。もうキッチンから展望の扉がありますよね。そこ入ったらすぐ見える位置なので、はい、だから私中に入らなくても通報光ったんですよ。ああ、なるほど。弁当ではなく限りなくキッチンより。で、ごめんなさい。茶色のきなちゃんが最初に、武器庫に、クリーム、あ、バナナのまいたけさんと一緒にいるのは見てて、どういう経路でエンジンでコックピットなのかなって、うん、その間にピンク、ハヤトさんに視認されてないのかって。一応ピンクは茶色は視認してますけど、はい、最終コックピットなら弁当の可能性もあるかなと思って聞きました。あ、うんうん、まあでも死体の位置はコックピットの、あ、展望の弁当よりはちょっと離れてるってことですよね。そうです。うん。まあ逃げてる可能性は重々あるとは思いますけど。うんうん、容疑者位置になってるのはきなこさんとジュリアンさんのセルフと、あとアンデルタンさん、うん、C さんもできます、ね、そうですね、うん、C さんも、はい、ただ、扉を開いていたって情報が出てたんで、私はそれは私が開けたんですけど、その話私が言う前にしたんで、まあ本当にエレキにいたのかなとは思ってます。うんうん、うん、なるほどね。ひたすら停電中もガチャガチャやってました。停電になる直前、コックピットに黄色のラッキーくんがいたとき、うん、私一瞬だけアドミンを見ていて、武器庫1しか見てないんですよ、この下のとこで。はいはい。で最初武器庫で死んでるものかと思って武器庫回って、それからデッキでの発見だったのでっていうことだけ落としときます、うん、あ、そうそう。あ、そしたらエレクトリカルにいなかったっていう感じですか。いや、だから他のところは見ていませんって。ああ、そういうことか。はいはいはい。アンデルタンさんはキル可能位置なんですかね。だったらまあ紫のセルフというか、多分紫が見て見ぬふりしてる可能性の方が高いかな、それやったらと僕は思います。うん、茶色きなこさんがだいぶ黒いっていう感じかな。音でけ、よいしょ。熊さん、ハヤトさん、停電か。晴れた。うん、殺されないこと、いい。ありがとうございます。ありがとうございます。ナイスボタンです。今のさんがまだ来ました。あ、ごめんなさい。あ、はい、大丈夫です、どうぞ、うん、ます。すいません、はい、きなちゃん今のところで情報が一つだけあるので落とします。茶色です。はいはい、はい。停電中に、キッチンとメイン の、 あの三角形の弁当のと移動があったので。おお、アドミン見てたってことですか。あ、そうです。それで、うん、結構右側の方では固まってたと思うんですよね、うん、で誰か キッチンが2のタイミングがあって、最後の方で多分ズーム、あ、キッチンか、
どうぞ。これって誰か分かりますか？キッチンおった人。武器庫にいくつありました？その時。武器庫ゼロです。あ、じゃあキッチンの1は私だと思う。紫だと思う。でギリギリピンクもキッチンに入ってる可能性はあります。なるほど。武器庫がゼロなら。あ、そっか。うんうん、そしたら、緑のふんふんさんに質問なんですけど。はい。茶色とコックピットで分かれた、一緒になった後ってどういう動きしましたか？多分き、武器っぽいかと思って。武器、エンジンで戻って、かな、メインかな。はあはあ、で、電気降りて、扉越しにアンデルさんが見えたって感じです。なんかそしたら位置的に結構怪しいかなって思ってて。弁当の動きとしては、ふんふんさんが怪しいということですね。うんはい、そうですね。なるほど。あ、そっか。黄色のラッキーくんと緑のふんふんさんはお互いは見てないか。会ってないですね。今の話だと。僕はミーティングだよ。違う、今の話？ごめんなさい。失礼しました。ごめんなさい。ジュリアンさんって死体の発見って武器庫キッチン死体行ったら死体あったってことですか、ね、そうです、はい。今のってあれ、今のターンの話ですか？今のターンです。今のターン。あ、今のターン？今のターン。さっきの話かと思ってた。ごめんなさい。間違えました。今です、今。そうですよね。ハヤトさん、アーカイブらへんにいましたもんね。そうそうですね。うん、私もアーカイブにいたよ、今は。そうですよね。なんか、アーカイブも3のタイミングは見てます。まあ、弁当の話は正直、きなこさんが結構容疑者位置やから、あんまりそれを拾ってもなって思ってて。僕って容疑者位置なんですか？タイミング的にできなくないですか？さっきのキル。できないですか？僕、ラッキーさんとハヤトさんから僕無理って。いや、ごめん。白は全然出してないです。ごめん、ごめん。じゃあ、誰が容疑者なの？ちょっとおさらいしたいんやけど。ピンクの中では、茶色の弁当、紫セルフ、浮市が水色とタンぐらいですかね。うん、隼人さん目線、僕、結構タイミングなくないですか？時間的に。あれ、容疑者じゃない？容疑者やんな。僕の認識では全然容疑者ないけど。まあ、ただ、隼人さんの方が結構黒目が上がってるなーっていう印象があるけど。うちもんさん、くまさん。シャワーやれん、シャワーじゃないわ。電気室やりたくないな。うちもんさん出てきた。あら。おー、あー、間違えた。あー、ごめんなさい。間違えておっしゃった。ああ、ごめんなさい。ごめんなさい、もめとごったのに間違えておっしゃいました。はい、死体を貨物室のはしご、はしごじゃない、あの貨物室の、あの階段のところ。覚え芸の覚えるところ上がる。ラウンジと、あ、ラウンジ上がるところ。階段でいいですか？そうです。で、その、停電の直前に、死亡を見て、で、上行くときに、貨物の弁当をの開閉を見ました。停電だったので、誰が入ったかは見えてないです。はい、グレーのズムから、はい、ピンクのクマさんと白のムチモンさんの白を出せます。あ、はい、どこに行ってました？コーラルのクマさんと、あ、コーラル。白のムチモンさん。はい。3人どこにいたんですか？停電になったときは宿舎前かな。あ、でそこから僕はミーティング上がったとこです。はい、はい、その後私、私だけ、昇降機のリフト乗って右行ったところで、階段、昇降機右の階段から登ってくる茶色のきなこさん見てます。あ、じゃあきなこさんも難しそう。はい、はい、手で直してます。はい、
もう直前です。直前。停電直前にキルされてます。他の人の最終位置。いいですか？はい、はい。黄色なんですけど、メインシャワーアーカイブで最後で、シャワーにジュリアンさんを置いて、はい、アーカイブの右から、アンデルタンさんが来るのを見てます。はいはい、アーカイブで確かアンデルです。アンデルタン、うん、タンです。ムチモンさんがいたような気がします。ベントのあたり。どこに？ちゃうかな。あれ違うか。どこでですか？アーカイブ。いや、いないいない。あれ、どこ最後、エンジンのところで止まってます。見間違いかな。アーカイブでのベントの方向ですれ違ったのは紫だと思います。紫なのかな。はい。なんかダウンロードのところに一人立ってたような気がして。はい、多分緑アーカイブ中いたんですけど、タンと紫と多分ピンクもいて。はい。あ、うん。うん、で、ピンクは右に抜けていくのを覚えてるんですけど、はい、どうやったっけって。ピンク、水色の順でアーカイブから右に行ってるの、紫は見てますが。ピンク、水色の順。Cさんのバイタルって何秒ぐらいって分かります？停電の直前だって。停電の直前。直前。じゃあ。ちなみに、黄色のラッキーさんができないのは、茶色いってきます。ありがとうございます。じゃあ、4人かな。うん、これもうそろそろ詰めといた方がいいな。よいしょ。覚え家じゃねえや。ガチャコンは後でいいや。見るだけ見とく？ 2、4、1。ありがとうございます。どうす。あ、ジュリアン。白の方が早いんですけど、さっきの話続きしたかったんで押しちゃいました。あ、どうぞ、はい、ありがとうございます。いいと思います。あ、一応白出てるのがズーム、はい、グレーのズーム、コーラルクマさん、はい、白ムチモンさんで、きなこ、茶色きなこさん、うんうん、他の人白出せたりしないですかね。え、きなこさんは、あ、そっか、黄色のラッキーさんできないです。あ、黄色ラッキーさんできない？出てます。なので、茶色のきなこさんは、はい、リフト右で停電直してたん見られてるよね。はい、うん、だから、容疑者って多分3人だと思うんですよね。ちーさんのセルフを考えると、うん、あとジュリアンさん、ふんふんさん、アンデルダンさん。はい、あと、ジュリアンさんって、はい、最後、エレクトリカルの上の小部屋の方まで行って、バイタルを見に行こうとしてたところ。なので全然浮き地っちゃ浮き地ですし、最初の目的はシャワーなので、ベントと言われたら可能位置に。うん。ベントの開封も私は見てる。A さんがベントの開封見てるんだったら、アンデルタンテフンフンがラウンジから向かってるの見てるから、アンデルタンテできなくないですか？ねえ。うん。できひんと思う。いやいやいや、貨物の上側だから。貨物にベント移動して貨物の上でキルしてラウンジアーカイブって抜けたっていうのはある。あ、でもチーさんがバイタルで死んだのを確認して上に持ってってここで見たんですよね。あ、そういうことか。だから、うん、多分、うん、ラウンジの方に抜けてるのは違うかな、うん、あー、なるほどね。キルが起きてからベント入ってるってことか。うん、と思う。あ、了解します。それか鬼が2人いて1人がラウンジに抜けて1人はベントに入ったっていうのもある。まあ可能性低いんでそこはもう省いていいんじゃないかな。うん、うん、すみません、緑のふんふんさんってさっき最終位置どこでしたっけ？最終は除染のとこやったっけな。停電になってたから、うん、ジュリアンさんとかと死人はされてない？アーカイブまで多分停電になって私は死人できてないです。除染か。私シャワーで黄色のラッキーくんを見た後誰も死人していません。うん。ラッキーさんはその死人。お互い白でしたっけ？紫黄色の。違います。紫は白出てません。黄色は 黄色だけです。ラッキーさん、ジュリアンさん見ました？あ、だからシャワーで見たのが。あ、それは合ってるんや。オッケーです。真ん中3人がちょっと怪しいなって思ってます。真ん中3人。真ん中3人。
まあ、ふんふんさん、ジュリアンさん、ちーさんのセリフを追うかでな。追わなくていい気はするけどね。ていでん。直してん。ちょっと早いですけど。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。停電勝ち合った方ごめんなさい。すいません、緑です。きなこです。タンです。一応さっきのキルに関しては、はい、もうふんふんさんかジュリアンさんで、まあセルフを追うのであればチーさんかなっていうぐらいまで絞れてると思ってます。うん、なるほど。ローラーしますっていうのと、まあ第一容疑者はセルフのジュリアンさんみたいなとこもあるんで。あら。あるっていうか、容疑者に含まれてるってことね。一個いいですか、はい、ピンクのハヤトさんの死体見つかった時に、うん、きなこさん昇降機右いたと思うんですけど、そこまでのルート聞いてもいいですか、はい、あ、はい。きなちゃんはエンジン脇のメインでタスクで、シャワー室で、アーカイブでラッキーさんと会って、左に行こうとしたらリフトなくて停電なったんで直しました。うん、なんかその、まあ、さっき死体が直近っていうところから私茶色大丈夫かなと思ったんですけど、うん、なんかよくよく考えたら、まあ弁当の移動してそこに行って最終的にそこにいるっていうのも、まあできなくはないかなってちょっと思ってました。まあ直近っていうほどではないよね。死体バイタルで死体確認してから、うん、そうですね、だからっていう時間があったので移動して最後そこの昇降機右にいるっていうのは、うん、まあ、できなくはないかなっていうところで容疑者にはギリ入るかなってちょっと思いました、うんうん、ラッキーさん的にどう思います？きなこさん容疑者に入ると思います？多分入らないと思って。そうですね、アーカイブで視認できてるんだったら、うん、はい、うん、まあ、それこそベンドのところから歩いてきたとかそういう目撃がない限りは難しいかなと。あと左から来るところも見てるので、うん、あ、そうなんですね。了解です、うん、はい。結構遠いなって思って、まあ一応9人番目なんでまだ余裕はあるとは思ってますけど、ひな、うんうん、ちゃんは茶色は2人ならローラーは OK かなって。うん、まあ、あの、ちーさんのセルフっていうのも追う必要があるかないかっていうのはあるんで、私さっきあの初日のキルでエレクトリカルで確かに扉は開いてたって水色をチーさん落としてますけど、それの前の死人とかも何もなければ全然私も容疑者石に入るので、うん、そう、だからローラー、紫緑でローラーするのを今決めるの、紫ヒットで釣られるから反対です。紫のジュリアンさんはちーさんが怪しいと思ってます？それとも決めれないっていうだけ？決めれないってだけです、うん、私が対抗を出すのかって話なんで、うん、もうボタンを押さない方がいいと思います。ローラーはしない方が。うん、しない方が。ジュリアンさんが容疑者を広げてるようにしか見えないけど、まあ、いっか。僕は多分最終盤面、ジュリアンさんに投票してしまいそうやけどな。ウェイ。エレキやる？貨物あれ配線か。次2位やったよね。ガチャコン。バイタル見ますで。死んでないですで。何どこやろ。7。6。お、クマさん。死んでない。ナイスです。ナイスです。ありがとうございます。はい、ナイスです。はい。私タスクあと1個で終わります。タスク終わりました。終わってます。ですね。いやー、でも、そっか。はい。もうちょっと、縦から押した方が良かったですかね。
いや、まあいいんじゃないですか。うん、いや、いいんじゃないですか。キル起きててもおかしくない時間ではあったと思う。うん、そうそう、うん。いいボタンだと思います。私はあとミーティング3つで終わりです。うんうん。で、多分今回の停電を直してくれたのはふんふんさんかなっていう。はい、そうです。うんうん。うん、です。うん、まあタスク進行でいいかなと思ってます。ボタンある人をまた60秒ぐらいで押してもらえると。60、はい。はい。2、4は耐えれるよね。うん。エンジンの方が近いか。エレキのタスクがね、あるとないとでだいぶ違うのよね。2まで押したから3どこやっけって感じだったっけ。3。4やったよね。4。で、これが5ってことやな。5。どっちやっけ。6。コミュサボ、バイタル見れない。治った。死んでない。バイタル直後は死んでないよ。誰とも会ってない。超浮いてる。タスク僕最後かな。超浮いてる。おおおおおありがとうございます。ナイスボタン。きなこさん今どんな画面になってます？ありがとうございます。バグってんの？ん？あ、僕バグってます。あら、うん、そうか。あ、アドミン見てた、ね、アドミン見てたんですかね。うん、なるほど。いや、まあ、え、違う。あ、合ってると思いますよ。あれ、バグってるっていうのはアドミンのあれかなと、うん、会議に行けてないんですよね。はい。ああ、しゃあないです。まあ、あの、死体上がってないんで。はい。じゃあ、あと130秒、のんびり喋りましょうか。ごめんなさい。あ、いえ、全然。よくあるバグ。大丈夫ですよ。うちも、はしごの上で何をしてたんですか？いや、なんか、インポスターが上上がってきたら、はしごでレースしてやろうかなと思って、体験しました。うん、うん、身についてたからなんか危ないかなと思って向かったら持ち物が佇んでた。あとタスクが一番残ってそうだなって思う人います？自分がちょっと時間かかりそうだなみたいな人。時間はかからないけど紫あと2つ残ってます。2つ。あ、ボタン押すタイミング早かったですかね。ちょうどなんかユジャンさんも上に来てたから。あ、いえ、今回大丈夫です。水色が押してくれると思ったので、うん、わざと行かなかったです。あ、よかったです、うん。じゃあ他の人はもう30秒60秒で終わりそうな感じですかね。うん、終わりそうですね。まあね。うん。うん。うん。気分怖かったね。そうは。そうですね。なんかめちゃめちゃなんか上にいてでなんか。何してんだろうと思って覗いたらいきなりこっちに来てジュリアンさんを追いかけてて、え、何何何と思って慌ててボタン押したす。私の画面では白が水色追いかけてました。なんかやばいと思って押そうと思いました。追いかけてました。60秒60秒って言いながら連打してました。これまあ、うん、二人狼それぞれキルしてんのかどうかがわからんからね。一人ずつな気がする。一人がキルしてるよ。一人か、どうだろう。そろそろ
終わりますね。2秒ぐらいです。終わりますね。よし、じゃあ次会うときはタスク完了後かな。そうですね。頑張りましょう。はい。ボット便利っちゃ便利やな、やっぱり。あ、電気まだあった。ショック。ぐるぐるタスクまだ残ってたんか。終わったもんやと思ってた。申し訳ねえ。誰と湧いたかすら見てないわ。ちいさん、ふんふんさん、きなこさん。よいしょ。ジュリアンさん。怖いよ。こっち来るかな。停電だ。いい。終わった。ナイス。ふんふんナイスでーす。マジで。すいません。ちょっとトイレ行ってきます。すいません。あ、はい。行ってらっしゃい。行ってらっしゃい。アイロンもついて行ってきます。行ってらっしゃい。ふんふんさんと誰やったんや。あれ誰やったん？え、ダニオでした。いなかったんじゃないですか？ホンホンさんとアンデルさんですか？アンデルさんかな。ああ、やっぱ。ああ。二人で容疑者一に入っちゃってな。ああ、そういうこと。容疑者の人しか会わなくてなんか切れなかった。めっちゃジュリアンさん疑ってしまった。ごめんやで。ああ、いえいえ。疑い位置だったので全然。毎回ジュリアンさんと会うからうーんってなって。私は絶対切られないだろうと思ってナメプしてました。追っかけてくるし怖いと思って。え、でも1キル目ってアンデルさん、はいはい、一応白位置に入ったと思ってんねんけど。そうですね。そうなんだ。なんかあのズムさんの話では白位置ですねっていう話でなんか進んでてたから。はい。ここで。もう全然ない。R さんR さんが下に降りていく僕を見られた。あ、間違っちゃった。ありがとうございます。あ、どうしました？ないぼう、ないぼう。自分で解除しちゃった。すみません。おい、な、お、お、な、ぼ、あと2人。はい、外れた。ありがとうございます。いや、これ私音を見ると向いてないかもしれない。喋ってます。まあまあ多少はいいんじゃないですか。大丈夫かな。なんかついついなんかミュートのあれのヘッドホンポチっておっしゃる。うん、あ、めっちゃわかりますそれ。わかる。ですよね。停電を白の持ち物が直しました。うん、お白のムチモンが停電を直しました。はい、偉い。白音はしないけど偉い。どこでですか？どこで直したんですか？どこで展望デッキです。展望最後にいいでした。はい。え、どっから展望行きました？どっから展望行きました？ムチモン。もうちょいもちょいでキッチンが。白はどっから展望行きましたか？やりあいやりあい。あれ？展望どうやって行ったの？キッチンから展望デッキに行き、はい、白のムチモンが停電を直しました。はい、だいぶ遅わきやったの？いや、結構早わきでしたよ。あれ？僕、バーガーやって、配電盤やって、停電やってますから。まあ、いいです。まあ、いいや。おしゃ前から行った私が電話が起きなかったんで。許されました。まあ、実際、最後、アドミ見てたんですけど、展望で2位やったんで、そこでキル起きてないのはちょっと心証いいかなっていうぐらい。はい、なるほど。怪しい。白くは見てないよ。かばった。まあ議論の材料になるかどうか怪しいけど。キャモツ。誰今の？ラッキーさん。黄色ラッキーさん。すごいフラフラしてる。トイレ全部開けてった。後悔やな。
はやとさん、ラッキーさん、ふんふんさん、R さん、めっちゃおるな。あ、タオルあるんかい。R さん、はい、うん、内房、内房、内房でいいです。内房、内房、素晴らしい。ナイスボタン。なるほどね。はい。あ、戻ってくる。はい。ごめんなさい。画面固まりました。はい。アドミンです。ムチモンさんがボタンを押してて下へ上がってません。大丈夫です。ありがとうございます。すごいな。切るない状態で150秒つながなあかんで。はい、おっと。投票タイムを何秒にしといた方が良かったんだろう。いや、それは、いや、議論時間はこれぐらい欲しいですね。大丈夫。キング対策ね。単純に固まっただけなんで。あるあるですよ。設定は大丈夫です。あ、よかった。なんか、どうしよう、これ自己紹介でもします？大丈夫？なんか、リア充ってつけてるやつがいるんで、本当だ、リア充話をしてほしいですけどね。隼人さん、早くキリしてくださいよ。すごくクローやもん、ね、自分のせいでこうなってるんですからね。逆にさ、キルできんの分かってて言ってるってことはつけてる。あ、うん、相方キルしてくださいよ。相方1。あ、じゃ あ, あキルしたらいいんやね。 OK、はい、じゃあ入れるわ。あ、釣るってことね。押しちゃったや、スキップ入れちゃったよ。いいんですよ。票がばらけてたら危ないよ。スキップ2票とかやったら釣られる。そうそう、あ、そうです、きなちゃんバグってる。コックピットにいるの見てます。ポスター CO 来ましたね。さすが狂人の師匠だというだけある。まあ正直早田さんにこう聞いてみるんですけど、いいですか。、はい、どうぞどうぞ。はい、はい、いいですよ。今の話でそのリア充きなこさんに入れようって言ったのは、うん、きなこさんがリア充だからですか？うん、それもあるね。キルしてほしいって言ってる上にリア充だから、それは入れるよ。ということは、ハヤトさんはリア充ではないという。リア充ではないね。リア充ではない。すごい詰め方してるな。議論してる。涙なしでは語れない詰め方してるけど。でピンクの希望としては茶色白のローラーを希望します。そうやね、二郎助だもんね。前例がなく、もうは完全に隼人さんの対抗位置や。僕釣るんだったら隼人さんまで釣っていただいて。ローラーね、オッケー。茶色白の順で終わらなかったらピンク釣っていただいて。終わる可能性あるんや。惜しかった、もうちょっとで釣れるとこだった。え、わかんない。きなこさん2票でした。2票。シャワーでもいいけどな、タオル入れようか。むっちもさん、よいしょ。あ、このタオル吹っ飛ばし方いいな。ちょっと引っかかった。帰ってきた。ここはキルされても地味に発見されにくい場所。ごめんサボか。いやー、惜しい。お、刻んでいくね。ありがとうございます。刻んでいくね。いいボタン、うん、ありがとう。なるほど、このミュートボット最初に10人解除して、で、うん、後から2人解除してるみたいですね、うん、あ、そういう。ああ、なるほどね。だから2人なんかあのバラバラにミュートが遅かったりするみたい。あ、そう、もともとだから10、だからさっき10人設定になってるからか。ねえ、あ、なるほど。なるほど。なるほど。確かに。確かに、確かに。確かに。ねえ。増えてるな。もう。
幸せ。入ってますから。まあまあ死体が上がるまではね。エンディン。やべ、天、これ。あれ、どこに助かってる？配線やってない気がする。どこ？配線どこ？キッチンか。キッチン、展望か。これ、キルされたら厄介やな。ちょっと、アップロード後で。Cさん、Cさん来た。Cさんに任せよ。いった任せたのに。死人情報を小さんで作れたと思ったのに。うえーん。やっちまったぜ。これは誰も死人されてないことになるな。ボタンま持ったまま死んじゃった。誰か僕キルされたこと見てないんかな、バイタルで。誰かあった、うん、はい、どこでしょう、はい、展望、あ、Cさんがまだ解除されてない、うん、あ、3人になってる今度、あ、本当だ、はい、はい、はい、コーラルグマが死体見つけました、うん、展望デッキの、アップロードの先っぽのところで、うん、ズムさんの死体を見つけて、はい、停電があったかと思うんですけど、はい、私貨物で直してその後バイタル行った時にもう死んでいて、その時バイタル付近にいたのが緑と、うん、あとごめんなさい、記憶があと他にも何でかいた気がする、ね、バナナ、バナナ、はい、バナナ、バイタル見てます、はい、ピンクもエレキにいたの見てます、緑見ててバイタル、はい、あの死んだ瞬間ではないんですけど43秒前には死んでます、かなり長いですね。そうですね、私が結構死体探してカメラ見てて結構動いてるので時間はかなり経ってます。で右側はで、うん、その死体上がってから、はい、結構すれ違ったんですよね。舞武さん、そのバナナと緑はずっと一緒に行動してていましたね。タン、紫、うん、白も直前すれ違った。白もいたん、白は入れないか。でそれに追加するとピンクも、コーラルさんがバイタル見てから右回りで死体探してたんですけど、貨物ぐらいで茶色とすれ違ったので、はい、茶色も難しいかなと思います。結構右は多かったですね。うん、白いいですか？どうぞ。はい、僕もバイタル見てて、多分一番最初に見たのがふんふんさんの43秒前で、僕は35秒前に死んでるのを確認してて、上に上がってきなちゃんを見てるので、うん、きなちゃんは多分できないと思います。貨物にいました。そうですね、時点で。だから僕からはくまさん、ふんふん、あ、ふんふんわかんないか。くまさん、し、あ、コーラル、白、茶色、まではできない。あと、ですね。あと、茶色からしたら、黄色もできないです、ラッキーさんも。うん、紫からも黄色ができないことは落とした。うん、緑目線も黄色、紫はできないです。うん、絞れる。絞れる。見てます。結構絞れると思いますよ。タンもできないということね。うん、あ、タンもできない。もう言わないのよ。早田さんもできないかな。ピンクもできないと思う。ピンクもできないと思う。もうちゃごちゃして。私もできないと思うんだけど。もう一ボタン。水色もできないかな。カモスで見た気がする。お？水色もできないって言ったのは誰だ？できてない。また、ミュート確認してから喋らなあかんな。ちょっと、多分さっき聞こえてたんは、Cさんっぽかったから、大丈夫でしょう。
ちょっと喋っちゃった。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、Eさんが。ちょっと待ってください。はい。あ、どうぞ。いい感じ。はい。自分がまだ誰にもなんか侵入されてなかったんですけど、はい、なんか模擬情報分かってなかったんですけど、はい、一応ずっとエレキいて、あ、うん、で開幕から最後までずっとエレキで誰かとすれ違ってるんで、まあ、開幕にいたのはピンクが侵入してます、うんうん、ずっとその番号のやつ1から7のやつやってたんで、うんうん、で最後エレキの左側で水色さんがいたのは見てます。ああ、停電。私はあれですよ、なんだっけ、バイタルを見て、あ、死んでると思って貨物の方を探しに行ってました。うん、よ、違いませんでした。うん、貨物に中を、ああ、違うな。で、停電直後に誰かに侵入されてるってことはないですか？停電直後、停電治った直後ですね。その日ですか？はい。うん、わかんないけど、ずっとエレキにいて誰かと会ってるんで。するんですよね。うん、でも水色さんエレキ来ましたよね、一回は。うん。ですよね。うん。で、一番下の通路でローズ見ませんでした。あ、なんか引き返してったじゃないですか、自分見て。多分いたと思う。うん、R さん。うん、で、あと最後、バナナのあれも聞きたいです、はい。バナナはずっと緑と一緒に行動してますよ。うん、あ、なるほど。一緒にバイタル見て緑とバナナは動いてて、そうです、うん。R さんに聞きたいんですけど、チーさんと会った時って、はい、停電の後ですか、前ですか？覚えてないですね、ごめんなさい。ああ、全然大丈夫ですよ。数字覚えるのにちょっと、うん、ああ、そっか、そうですよね。マスクガン無視してたんで、うんうん、ごめんなさい。え、じゃあチーさんは覚えてます？エレクトリカルに入った、なんか確かになんか明るい色とすれ違ったような気がする、でもない気がするんですよ、うん、セキュリティからエレクに入ってったんですよね。あ、そうです、そうです、うんうん。あと一つだけ聞いていいですか？あの、はい、緑とバナナが一緒に行動してるところを見たっていう人います？あ、すれ違ったのが多分最後ら辺にタンが見てた、確か。最後ら辺か。僕も最後の最後でアーカイブで見てます。バイタルでコーラルがすれ違ってます。バイタル見る前の話です。なるほど。うん、うん、じいさんが石油からエレキに入ったっていう情報が出たね。展望の死体だったら犯行可能位置は現状そこだけなんかな。まあ死体上がってんのがだいぶ古いからね、死人情報あっても城は出し合えんよな。あれ、前田さん死んでる。あらら、あ、ごめんなさい、固まってます。はい、はい、あ、また固まってる、はい。今ボタンですか？はい、ボタン、ちゃんがボタンを押して、はい、誰も一人ずつ喋ってください。はい、はい、茶色きなちゃんがボタンを押して、はい、まいたけさんが一人亡くなってます。あ、ありがとうございます。はい、はい、あ、どうぞ。アドミン見てて緑、紫も見てて、うん、ミーティング2位いたんですけど、もう一人誰ですか？僕です。はい、白、白の部分です。白、はい、白一緒にいました。いました。ミーティング3のタイミングありました？ない、ないと思う。あれ、そうですね、ないですね。ミーティングのアドミンがほぼ見れてるのであれば、1と2が結構点々になってると思います。はい、一瞬、
ひなちゃんが階段を登ったり降りたりしてたから。コックピット最後の方入ってきた人っていますか？はい、コーラルのクマです。右端のタスクしてました。それ一瞬視界で捉えてます。で、あとエレクに、エレク黄色と、え、最後ですか？あ、ほんと最後です。最後だったらアンデルさんとラッキー、はい、はい、黄色と黄色ターン、ターン、はい色全然あの見覚えてないそれしか覚えてない。舞武さんを見た人っていないですか？中盤序盤とか。中盤序盤全然記憶にないっす。見てないか、じゃあ、どこ行ったんだろう。じゃあ先に水色ピンク、薄ピンクの最終位置だけ教えてください。ピンク展望デッキです。あ、最終展望位置見てます。はい。私はメインか、そのエレクトリカルの階段のあたりだから、どっちに入ってるかわからない。はい。メインかな。ピンク。薄ピンク最終キッチンです。セキュリティから入ってます。その前エレキいたのは見てます、はい、いたんだ。紫さん、はい、直前武器って2ついてたって覚えてますか？あ、ごめんなさい、覚えてないですい、武器2って誰ですか？武器2、展望に行ったんですけど、そこがあれピンクだから、ピンクとピンク、ピンクなの、うん、最後展望1一瞬見てるんですよ。だから展望1はピンクです。うん、それさっきから言ってるけど。うん。うん、おやおや、アドミンが怪しいぞ。いや、でも多分私の情報が。あれなんで、二郎は分かっちゃったかもしれない。私は二郎と一緒に湧いてしまったのかな。え、どうなんやろう。いや、でも、ああ、はいはい、あ、ごめんなさい、今私の画面で舞武さんの死体が上がってます、ね、あ、戻ってくれた。うん、はい、ちょちょっと、いや、それ、その武器庫にってことは僕が疑われてるってことでいいですか？あ、いや、違います、違います。に誰いたんやろっていうただの疑問です。熊さん、いや、なんか、じゃないの？熊さん、さっきの投票からして自分じゃないですか？熊は、あれですね。武器通ってます。ジュリアンさんと多分武器一緒に通過して、うん、私だけ、はい、銃の上のタスクして、で、出て、コミュマイ通って、なるほど、コックピットの最後の3番目っていう感じなんで。多分それを覚えてたいと思います。ほっとってください。すみません。ローズに入れた人って誰ですか？まあ、入れてはないですけど、初手キルの容疑は結構濃いめなのかなとは思ってます。あ、了解です。まあ、とりあえず投票を入れた人を、そう、出てきてほしくて。何票入ってたんですか？うん、1票です。白はスキップしてます。出ないんだったら自分隠しろじゃないですか。若干自投票もあるから何とも言えない。ああ、もう外れます。確かに。なるほどね。はい、そっか。え、アドミン的に武器庫で死んでるんですか？あ、違います、違います、違います。あの、2位が気になっただけです。誰やったんやろうって。はい、すいません。そしたらどこでもありえるくないですか？どこでもありえる。ただ、私、見間違いだとは思うんですけど、あまり自信がないので言わないんですけど、強くは、あのコックピットが3になった瞬間、おそらくそのクマさんが言ったであろう瞬間、ミーティングも3ついた気がしたんですよ。はい、は、こっちとこっちに人いるじゃんって思って一旦アドミン離れちゃってて、茶色白、誰が言ったんだろう。でもそれが、違うのであればごめんなさいっていうだけです。押したんはキナちゃん、茶色でしたっけ？はい、そうですね。茶色と白、白は登ったタイミングってギリギリでした？いや、結構いました。ずっと一緒にいました。はい、うん、あ、ずっと一緒か。停電なったっけ？二人でコミュサボじゃないですか？コミュサボか。うん、多分そう、なんかのサボタージュが入ってる間は一緒にいましたね。すいません、さっききなちゃんがボタン押したのって
タスクが終わったから押したっていうので、で、さっきの舞茸さんキルをアドミン情報とかに詰めれなそうであれば、ズムさんの方が詰めやすいと思ってます。うん。遺言。遺言？遺言？遺言。死ぬつもりです。僕もタスク終わってます。あ、僕も終わってます。終わってます。もうちょっと。みんなそんなタスク早いんや。もう待ってた、あれ、もう。いやね、さっきアーカイブでアンデルタンとチンさんと湧いてて、うん、はいはい、で両方アーカイブだったんですよ。で一緒にタスクしてて、うんうん、どっちに切られたん？私殺されたんですよね、あの水色の方に。あ、やっぱ水色か。僕も水色にやられてるよ。アンデルタンも死人情報出してくれなかったから二郎かなって。ああ、なるほどね。あ、二郎だ。はい、はい、どこでしょう。除染タスクの部屋の出口ぐらいのところで、死体が見つかって、そこから左に抜けていくアンデルタンを、あ、すみません。あ、だよね、ですね、もう一回最初から言いますね。はい、除染タスクの出口のところ、入り口出口のところで、R さん、薄ピンクの死体を見つけて、そこから左に抜けていく、ターン、アンデルタンを見てます。なので、アンデルタンを見たいです。なんだろう、コーラルのクマさんと一緒に、なんかメインのとこ歩いてたような気がする。うん、でもまあ、もう一人歩いてたんですけど、明らかにターンさんの方が後ろで、明らかに光る位置やのにスルーしていってるんで。私コーラルは女性のとこでアンデルさん見た記憶はあるんですけど、今エンジンのドア開けるとこで、私の視界の中にはアンデルさんいないような気がしてます。うんうん、あ、ごめんなさい、ハヤトさん。ピンク目線ってもうアンデルさん確定ぐらいの感じですか？確定だ、確定です。確定だと思ってます。じゃあもうピンクに入れるしかないか。ローラーってことですか？うん、ローラーで後ろ落ちるならタスクでいけそうじゃないですか？そうそう、うん、全然いいと思います。うん。アンデルタンの反論的には、うん、コーラルのクマさんが一緒に並走してて、並走というか、ね、直前に一緒に歩いてるの、うん、なんかどっかすれ違ったなっていう感じだった。ピンクにとローラーに持っていきたいんですよね、うん、タンさんは。あ、ピンクがローラーだって言うから。いや、まあローラー、僕はタンズリでもいいと思うんですけど。ああ。そうそう、アンデルタンがその対抗位置を出さないと多分タンズリになっちゃうんで、アンデルタンがクルーであれば対抗位置を出してほしい。いいという話をしたよ。あ、うん、あ、まあまあ、僕はちょっとミスってたんです。ミスってるっていうか、別に僕はターンのターン釣りでよくて、うん、アンデルタンが対抗位置誰を出すのかなっていうのはあります。ピンクはほぼほぼ無理かなって思ってるんですけど、まあ、まあ、ピンクでしょ、だからセルフする意味がないんで。アンデルタン戦だとクマさんと歩いてるっていうのが、アンデルタン目線映ってるのであれば、クマさんは無理なんですよね。無理だと思いますよ。クマさんが女性のところらへんで会って、で、エンジンの方に一緒に向かうような感じの動きしたときになったので。うん、あ、ごめんなさい、私が間違えてスキップ入れちゃってます。いいですよ。はい、大丈夫。解除されない。解除された。さあこれは二郎で湧いちゃったよ。ローラーされるかどうか。されてたよ。されないと思うけど。すごい、もう絶対殺されるべくして殺されてしまった。いやしまった。怪しい怪しい。お料理してる。コーラルと薄ピンクとどっちを切ったか分かんなくなっちゃったな。なるほどね。切るのに。そう、早く切る入れなきゃっていうタイミングだったのね。みんなタスク早いよね。早い、タスク早いよ。ボタン押さ、あ、ごめんなさい、ボタン使ってなかったんでと思って押しちゃったんですけど。
え、クマさん、ボタンか。すみません。ボタンです。ボタン押しました。すみません。びっくりしました。はい。見た方いますか？もしあれだったら、クマさんにお聞きしたいんですけど、はい。ミーティング誰かと一緒にいませんでした？ミーティング、コーラルと茶色がいた。あ、そうです。はい。はい。ありがとうございます。一緒に出るのか。バイタルで、デッキ1、セキュ2、ミーティング2、で、あとごめんなさい、キッチン1あったかな。あと1個覚えてない。チラッと、チラッとセキュのカメラ、はい、パンパンってやってたんで気づい、セキュリティの中身見てないんですけど、最後、白ちょっと来てた気はします。んセキュリティ、ずいぶん2でしたよ、長いこと。セキュリティ、ピンク、いましたよね、緑。まだちょっとアップロー、あ、言っちゃったけど、そちらに行ってたんで、多分、じゃあ、ここから多分緑ですね。うん、はい、じゃあ、キッチン側のデッキに行ったのは誰です？キッチン側のデッキは、もしかしたら私かな。さ、一番最後ですよ。うん。はい。キッチン誰？停電来るかなと思って、そこら辺でうろうろしてたっていう感じかな。じゃあ、ラッキーくんの最終位置だけ。昇降機右です。あ、ムーンに乗って、右に来てるのは見てます。はい、黄色が。もうその前、ミーティングで、きなこさんは見てます。はい。ミーティング1、2が入れ替わ、なんか動いてるな、ミーティングは、うん。ミーティングはカメラで茶色が昇ってるところは見てます。はい。死んだな。ちなみにこれ皆さん、イチローが連れてるっていう進行ですよね。うん。はい。そうですね。オッケーです。ローラーしないです。これ。初日のキルって詰めれないかも。なんか一番打ってた R さんが。そうですね。あ、そっか。アンデルさんって一回も話してないからね。初日のキル。確かに。ちなみに言っておくと。そうなるか。昼間でお金、お疲れ様です。アンデルタンインポスター？違いますよそんな。嘘。そんなわけあるか。そんなわけあるか。私の死人情報出さないくせに。そうだよ。どっち？どっちだ。ニロ、上がってよ。見とるやないかと思った。見てないんですよね。見とるやないか。こ絶対にいるじゃねえかと思ったよ。はい、かかった。お、ふんふんさん。早い。あれふんふんじゃない。無理だよ。ごめんよ。ナイス。そうだ。そうだ。アンデルタンに相方誰ですかって聞こうと思ったら相方に殺されてたわ。そう。おかしい。おかしいよ。死んだ後に死んでんのに。ふんふんかーって言ってたけど言ってた全然パスコ終わってなくて今思ってるっていうか呼ぼうと思って急いでたそうだごめんなさいすいませんもう来い来る来いあまたインポスターだやインポスター来いインポスター来いインポスター来いやったインポスターだいいな来ちゃったいいナイスボタンでありがとうございます。ナイスです。あ、まだ2人帰ってきた。ナイスナイス。もう一回ありがとうございます。言わないと。うん。今、
ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、じゃあ炭酸が、インポスター言ってたんで、はい、釣りましょうか。はい、なんでやめて。怖い。それで投票されるんや。ちょっと気をつけよう。やめて。アンデルさん、ハヤトさんってどうですか、今。怪しいなと思います。ほんまにやられてそうでもうダメだこれ。ダメだ。もうダメだ。なんでそんな追い詰められてんの？追い詰められた。もう釣られたらローラーで。誰でもいいからローラーで。誰かローラーで。いやいや、どういうこと？スキップ入れてますよ、スキップ。ラッキーさんに関してはもう誰だ。まあ、初手ボタンまではキルしませんよ。へいへい。一気止まり。おーいないぼー。間違った。ありがとうございます。おー。ございます。もう一回言ってくださいね。はい。え？ナイスボタンでーす。ナイボー。ナイボー。ナイボー。ラッキーくん、ダウンロード終わりました？ 80%。っていうことはやり直し。僕 40% です。それは仕方ない。四捨五入したらゼロです。それは四捨五入の幅広。はい、あれ白取りに来た。厳しい。これはね、キルさせないようにしようと思って。24秒ぐらいだと思って押します。結構ギリギリやったもんね、30秒。だから、おーって言った人がキルできなかったっていうことかなと思って、ちょっと怪しいと思ったけど、全然違った。いや、まだわかんないよ。うん、そんな。誰がインポスターかなんて全然わかんないから。着したんだよ、単純。とりあえずピンク怪しいかなと思ってるんで、スキップに入れてます。バチバチやな。あ、了解です。あ、スキップ。あ、入れてなかった。すいません。これ絶対にピンクに入れたような気がするな、白は。うん、いやいや、ほらほら増えてる増えてる。ほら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 。ほら多いな、さんは。インポスターもどうしろ。3票入れても動じないんだよ。さーてと。どうしよっかな。ここではキルしないとこ。ラッキーさん。やばい。いやすごい。クマさんの死体をアーカイブの左下で発見します。アーカイブ。いいです。もう一回お願いします。コーラルクマさんの死体をアーカイブの左下で発見しました。アーカイブ左下。アーカイブ左下やったら停電前、緑とコーラルでいてですね。そこ最終かな、目撃。多分ラッキーさん、黄色がラウンジ方向抜けてった後にクマさんが来て、うん、で私クマさんアーカイブに残して今ぐるっと回ってですね、エレキで合ってます。エレキでメイン、エンジン、武器、キッチン、昇降機で、ムチモンと合ってるかな。うん、合ってます。
で、カメラのとこでアンデルタンに会って、うん、で、最後ズムさんにもエレキで会って、うん、ってます。はい、終わりです。停電の あの貨物で右かコックピットってこと？ん、ピックがバイタル情報あるんで言っていいですか？はい、お願いします。停電明け直後に見たところ、コーラルが死んでて、でつけた瞬間に茶色が死んで、うん、でその後紫をエレクトリカルで見てます。紫、あれエレクトリカル、はいはい、僕診察、まあ僕もバイタル見て、コーラルと茶色か、コーラルと茶色が死んでるのを確認して死体探しでエレキ入って、その時はジュリアンさん紫見てないんで、ズーム目線は診察の方じゃなくてメインか石油の方に抜けてるっていう認識です。で、紫と一緒にバナナさんもいたと思うんですけど、うん、はい、紫どっち抜けてるか分かりますか？私はバイタル見てズームさんと一緒に、リア充、茶色とあのコーラルさんの死体を見て、ズームさんが左、エレキホーム、じゃエレキに行ったので、私は貨物側から向かって今ラウンジっていうところなので、うん、ジュリアンさんは見て17秒以内ぐらいのキルだと思ってます。でどっちに抜けたかは分かんないですけど、緑なんですけど、多分石油側に抜けてたらアンデルタンと緑が視認してると思います。そうそう、じゃあメインに上がってる、メインに上がってるか、うん、エレキのなんか中でかなという感じがする、いう感じですかね。他の人の最終位置も知りたいかな。僕は最終エンジンやったかな、ピンク。最終は貨物かな。貨物。あ、ちいさん見た。うん。緑が動きすぎじゃないと思ってるけど、どう？うん。結構。さあ。3キルやからね。結構ごちゃつくんちゃうか。どうす、ライバルです。はい。他最終位、はい、どうぞ。うん、もう一回最終位置知りたいです。あ、ローズシャワーです。タンはカメラを見てました。カメラが最終位置でずっとカメラ見てました。カメラ情報で何か出せません？何か出せるかと言ったら、黄色と水色が貨物にいたかな。でその後にもう一人なんだ。ズームさん、バナナかな、バナナかな、うん、が貨物のあの覚え芸のところら辺で踊ってるのを見てる、水色と、うんうん、これどのタイミングですか？ボタンの10秒前ぐらいかな、ですね、停電後ぐらいちゃうか、停電後です、停電後で最初なんかあのキッチンで沸いた時に、うんとリア充いたかなと思うんですけど、うん、キッチン、うん、なんか武器庫の方に上がってったような気がする。うんうん、あといいですか？はい、僕より先にちいさんが貨物から上がっていったと思うんですけど、死体は見てないですか？貨物の何だっけ、給油タスクしかやってなくて。あ、ごめん、死体ってどこにあったんだっけ？アーカイブの左下です。アーカイブ左下、あ、だからアーカイブの方には行ってないですね、私。そう、あ、了解です。発見誰でしたっけ？キロです。キロ、それこそ確か脇は覚えてないけど、エレクトリから通った時にジュリアンさんがガチャガチャタスクをやっていて、でその中で停電になった時にハヤトさんとエレクのなんだっけかな、多分扉のところで会ったんだよ。まあ、紫は停電以降は結構生きてるので、停電前後の情報は前、うん、直後、直前ってかな。そこから私は上行って停電を直そうと思ったけど、停電が直ってそのまま給油タスク行って、で覚え芸もあったから覚え芸の方行った時にカメラがついてるなと思って見た。最終位置シャワーって言ってたんって誰でしたっけ？ムチモンさんでしたっけ？はい、 R です。あ、 R さんか、ごめんなさい。どうやって行きました？弁当開いたりとかしてない？
弁当開くって見えるんですか？あれ、シャワーじゃなかったっけ、最終。シャワーで、停電になってからずっとシャワーにいて、で、扉一回も開いてないんで、自主点のラウンジ、うん、アーカイブライン、アーカイブライン。ああ、シャワーを通ってないっていうことね。はい。緑が怪しいような気がしてしまっている。え、ふんふんさんの移動経路ってアーカイブあったんやったっけ？アーカイブは最初です、最初です。最初か。で、停電になるもっと前です。まあでも、キルが停電前後ぐらい。ちょっとこれ情報詰められると厄介やな。はい、はい、ナイスです。もう一回下位置確認したいんですけど、はい、あ、皆さん大丈夫ですか？はい、大丈夫です。はい、はい、はい、あれか、最後の下位置確認したいんですけど、コーラルさんってアーカイブの下側で死んでるっていうことですよね？はい。カメラ映ってないってことですよね、アンデルタンさん。映ってないですね。うん、で、で薄ピンクはシャワーで1回も出ていってないっていうことですよね？はい、その通りです。ってことは、あの下っていってる人誰も見てないってことですよね？いないですね。てか見てないじゃなくて、 あ絶対にいないです。あ、でもふんふんさんって、あ、最初に抜けてんのかな、どうなる？あ、もう一番最初手で多分黄色いたじゃないですか、はい、アーカイブに、あ、そう、抜けてって右に、はい、で、あの後に、クマさんが来て、コーラルが来て、で、もう緑はすぐ抜けてます。アッキーさん的には、その、ふんふんさんがクマさんをキルできます？全然できると思ってます。あ、できる。キルクール上がってるってこと？上がってるというか。でも、停電直後に多分、あの、ムチモン、城に見てもらってると思うんですけど、あの、展望デッキで。うん、見てる。ああ、そう。だから私はそこのキルは関われないかなって自分では思ってます。そう、多分白目線だと、緑のふんふんさんはアーカイブ下のキルには関われないけど、はい、うん、どうしても2死体がまだ分かんないから、あ、他の死体じゃ分からない、うん、まあそれは、うん、あと扉が閉まってて、うん、展望のキッチンから展望の扉が閉まってる状態でふんふんが出てきてたから、それもちょっとあるかなと思います。展望から出てきます。いや、薄ピンクに聞きたいんですけど、アーカイブの扉って閉まってました？はい、シャワーアーカイブの間は閉まってました。ってことは薄ピンクさんが切ってない限り、アーカイブから右に行ってるか左に行ってるか、まあ弁当あるからなんとも言えないですけど、まあね、でも、あのシャワーメインの間の扉もずっと閉まってるんで多分、うん、シャワーはずっと一人でした。まあ R さんだけの情報っていうのがあるから、まあそうですね、実施点なんで、うん、貨物の弁当のところは多分水色と、はい、そうそう、バナナがいたから相手は、いや、まあそのタイミングはってことですよね。うん、そのタイミングです。だから前だったら分かんないです。多分かなり前半にキルされてるんで、あんま最後意味ないかなとは思います、うん、さあ相方が疑われてしまった。ごめんね。よいしょ。
とセキュリティで薄ピンクが死んでました。セキュリティ、はい、セキュリティのどこっすか。セキュリティのあのテープタスクの右上ぐらいですね。あ、直前のキルやと思います。ズームがセキュリティのアップロードやってます、うん、あ、なるほど。一応直前で見かけてはいるんやけど、ドンチモンさんって死んだ瞬間見てますか。死んだ瞬間は見てなくて、7秒かな、7秒か6秒前にバイタルを見たんですけど、その時は2人とも死んでました。死んでた、うん、そうですね、死んでたんだ、うん、あ、これはセルフではない可能性もある。いや、可能性というか、うん、まあ、なんでそれを一番に疑うんですか。マイタケさん、いや、多分僕が、ズームが一番怪しい位置になると思います。マイタケさんってどういう経路でエレクトリカル診察って来られました？メインから降りて、うん、エレキ診察に入ってます。で、その時にピンクをお見かけしたと思ってます。最後、診察来てるんですか、バナナさんは。あ、見てますよ。で、ムチモンさんが先にいて、動き始めた。入れ替わりで診察来てます、ね。はい、いや、僕目線はもうほぼほぼ灰色かなと思うんですけど、うん、その前にシャワーですれ違いましたよね。シャワーで、ああうん、すれ違った。その時にあの水色も一緒に降りてってるんですけど、シャワーのタオルタスクのとこから下に。水色は見てない。ハヤトさんは、ハヤトさんってキッチンから来ました。そうですね、はい。でその時は誰ともすれ違ってないですよね。そうですね。舞武さんもメインから下下ってる時は誰も。キッチンから行ったらメインの方から行ってますけど、うん、メインから一緒に降りてきたというか、私が先降りて、うん、後ろからピンクっていう感じになってます。ふんふんさんの最終位置どこですか。早田目線、メインです。早田さん目線、ごめんなさい。アドミンを見てて、はい。浮き位置ってことですか、ふんふんさんは。ん？来ません。黄色？ごめん、ズーム目線はキルした人がキッチンの方に逃げてるとしか思えない。はやとさんのセルフではないと思ってます。7秒前にキルされてるんであれば。そこを洗いたいです。ただ、うん、ここはもう入れますけど。浮き位置になってんのがふんふんさんだけ、他最後死にしてます？黄色です。あ、一緒に湧いちゃった。治らんかな。キルしてボタン押したいな。あれ。おわ。あ、行きます。ラッキーさんの死体を多分コミ前通路かな。コミ前。今光ってなかったけど。アンデルタンは絶対にないんで、ふんふん。私はちょっとふんふんさんが。ふんふんと連れ違った。で、ふんふんさんがすれ違った後ろに死体があるっていう感じです。舞茸目線はね。もう光りました。光りました。あ、アンデルタン、あれ？アンデルタンはない気がするけど。うん、違う。ごめん、ズームミーティングにいるんですけど、うんうん、ミーティングに上がったとき、すれ違ったんが2人いたと思ってて、誰でしたっけ？舞茸、はい、アンデルタンです。舞茸さんとアンデルさん。そうです。はやとさんとムチモンさん、今どこです？アーカイブです。昇降機右です。まあ昇降機右やね。なのでそこ2人が死にし合ってるのとは絶対無理。うん、うん、じゃあアンデルタンさん、まあ、アンデルタンさんはないって言えるんやっけ。舞茸さんだったら私切ったらいいだけの話だと思うんですけど、なので私はふんふんさんに入れます、うん、はい、ふんふんさんに入れます。はい、ふんふんさんは誰対抗。
でもあの抜けてったんが舞茸さん、あのバナナだけなんで、私わかんない。バナナさんぐらいしか、セルフぐらいしかわかんないかな。死体は見えて、あ、光ってないって言ってる。あ、光ってないです、光ってないです。ごめん舞茸さん、死体の位置って具体的にどこやろ。いや多分込み前通路のあたりです。通路で、アンデルタンさんは舞茸さんの後ろにおるってこと。後ろに、いや先にいたんじゃないかな。あ、先でした。後ろからわかんない。先にいたのにアンデルタンさんは通報してないってこと。武器庫のなんだろう、扉開け込み前通路と、そうそう、そこで行った時にふんふんが上がってきて、あ、緑が上がってきて、でいきなりレポートだったから、たぶんわかんない。これって停電直ってましたっけ。直ってないです。じゃあもう一回ボタン押せるんで、正直あ僕フンフンさんに入れちゃった、はい、いいかなと思うんですけど、うん、ローラーでいいと思います。全然わかんなかった。ローラ、フンフンさんとアンデルタンさんってことかなとは思いますけど、まあ、なんで。あ、アンデルタンさんはマイタキさんある。アンデルタン先に行ってて通報をしてなかったっていう主張ですよね。え、アンデルタンって武器庫の扉開けようとしなかったですか。うん、そうそうしてた。だから、うん、その先行った時に死体光ったから、うん、その武器庫の扉開けてなかったと思うんですけど。ボタンが押されない。です。え、ごめん舞茸さん、アンデルタンさんはありえる、ありえない。はい、うん、ないかなと思ってたけど、ま、どこに死体があったか全然分かんなかったから。いや、私はフンフンさんがすれ違った、うん、瞬間か、もしくは後にレポートが光ったから、うん、だからアンデルタンないって言ったんですよ。そうそう、まあ、一応ターンバナナの2ローもあるので。あ、ないよ。え、だとしたら、セキュリ、この1個前のダブキルのターン、はいはい、3キルね、はい、3キルのターンは無理だと思います。3キル、あの水色とバナナは貨物で踊ってんのを見てるから、ずっとセキュリティでずっとカメラついてるの見てもらってる。その前、無知もその前に黄色のあのラッキーさんが貨物にいるのもずっとセキュリティにいたから見てるんで、うん、カメラ位置にはいるよっていうことやね、アンデルタンさん。そうです。で、緑が、キッチンの方からすれ違ってエレクに最後入ってんのもカメラで見てます。だから緑怪しいなと。アーカイブから湧いてぐるっと回って何もせずにまたあのセキュリティまで通ってエレキまで入ってるから、これは動きすぎでインポスターだなと思ってた。あとさっきあのピンクが通報してくれたやつ、うん、はいはいはい、で多分薄黄色はないと思う、ないってなると。それが白さんがどれぐらいの前のタイミングで、うん、バイタルで薄黄色さん見てるかにもよるんですけど、はい、僕がバイタルを見たタイミングでもう、見てる時間は1秒もなくて、もう見た瞬間に死んでて、でパッと離れた時に舞茸さんが診察から入ってきてるので、隼人、うん、さんが白であれば舞茸さんも白です。あ、じゃあもう間違いないじゃない、うん、ごめん、死体位置って1個しか分かってないやんね、その石油、うん、まあ、僕容疑者ではあるけど、うん、ただ隼人さんと舞茸さんがメインにいたのであれば、なんかアンデルタンが、うん、あのタンが、うん、シャワーから下に下ってる水色を見たって言ってるんで、まあ筋は通るかな、緑のがメインを着て切ってて、 で灰色が
あれかなっていうふうには映ります。あ、ふんふんさんとズームでっていうこと、うん、あ、僕、いいですか。僕目線だと、もうこの時間で結構サボタージ入れる時間あると思ってたので、隼人さん、舞武さんの二郎がないのであれば、アンデルタンズムさんの中に一人いると思います。であれば、舞武さん落としといた方がよくない？二郎ケアになるけど。あ、釣られた。誰も入れてない人がいる。投票しっかりしてくださいよ。これ終わっちゃったじゃないか。投票しっかり。そう、もっと頑張りたかったな。いい曲でしたね。すごいね。そう、不完全燃焼や。キルペースすごい良かった。ありがとうございます。いやいやいや。もう完全に僕のキルがほとんどふんふんさん被ってるから。いや、なんか行く先々にズムさんいるんですよ。あ、私のところにもズムさんいるし。はあ。やっぱ動きすぎるよね、緑。アーカイブの奥で死んでて、あ、アンデルタンするあれ、やっぱ見えてないやなと思って。わかんなかった。切った瞬間、アンデルさんとすれ違ったから、これ、アーカイブ上行かれたら終わるなと思って。マジで直前すれ違わんかったら分からんかったと思います。私、あれなんですよ。あの、何アドミン、あ、そう、コックピットの扉全然開けれんくて。ブルブル、ブルブルって震えてた。私、あれ、なんか、あの、待機してんのかと思ってました。いや、正解で。開けれんと思って。そういうことだったんだ。そう、もうちょっと頑張りたかったな。だね、武器庫の扉のとこからいきなりピュッと出てきたから、なんか、あ、武器庫から、え、閉まってるけど出てきたんかと思ってしまった。全然わかんなかった。危なかったですね、でも。よかった、よかった。よかった、よかった。っていうか、僕、あの最後のふんふんさんのキル、完全に僕、コミュサボやと思ってたから、言ってなくてよかった。いや、なんか、コミュ前通路で下へ上がってて、3人そこおったって言うから、あ、コミュサボにみんな集まったんやと思って。確かに。停電やったんや、危ねえ。なんでコミュサボ前なんだろうなとは、うすうす思ってました。そうちょっと中で、停電直らんから、2人でデッキの方向かってたんですよ。アンデルタンと。そうそうそう、二、はい、人でもずーっと。あれ閉めて待ったのは結果論か。まあ、どっちに逃げるかよね。でもフンフンよく俺殺さなかったね、シロ。どこで？あの展望のとこ。あ、あれね、キナちゃん行った後。あ、コックピットでベント使ったんか。そうそうそう。そうか。うちもおる。ああ。そうよね、展望の閉められたとこから出てきたって言ってたもんね。みんな扉のところにおる。もうやめてって思って。シェーも出たな。真っ暗画面や。真っ暗。ナイスボタン。あざまーす。あざまーす。キッチン5人ぐらいいましたよね。キッチンね、椅子にいた。いない。めっちゃいた。じゃあ、キッチンローラー始めましょう。はい、僕はエンジン枠です。僕もエンジン。一人はいると思いますよ。エンジンはいると思います。うん。5人、五人ローラーすんの。エンジンローラーします。間に合う、間に合う。あ、僕は赤いローラーです、ね。だろ。ボタン押してくれたからローラーしましょうか。もうボタンないもん、ね。全部ハヤトさんに塗るやん。気持ちいいなこれ。一票ずつ。みんな入れてるな。ローラーしようとしてる。よし、まあちょっとキルペース落としたい気持ちもあるけど、キッチンがなかったからキッチンのタスクをやる。ラッキーさんおんのか。自分で直すか。さっきの相方。
ミュートが。わからん。どこだ。わきいちってわかりますか。あ、ふんふんさん見かけてますよ。キッチンで見た。見かけてますね。左側で、武器庫ら辺で5、6秒、7秒前、8秒前とか。もうちょっと前やと思う。うん、もうちょっと前かな。ダウンロード終わってますよね、きなちゃんって。あ、終わってます、終わってます。だからもうちょっと前やと思いますよ。あ、ごめんなさい。と、ピンクが状況を説明すると、あの武器のライフルを直すタスクのところで、茶色、緑、で、緑が終わってからピンクっていう順に入ってます。そうだ。で、茶色は、どっち行きました？武器庫抜けてから。このまま、宿舎前行って、タスク1個やってからボタンです。はい、そのダウンロードを見てます。で、みどりさんはそこについてきてました？いないですね。いや、いないかな。あの、はい、ズーム最終目的だと思う。ふんふんさん、あの、石油の方に行った。石油？石油？ズームさんはどういうルートで？キッチンでハンバーガータスクやるときに、ふんふんさんが右抜けてった。ああ。それ何秒ぐらい前ですか？もし停電前。停電前。ズームさんからお願いします。はい、ズムさん何秒前でおっしゃいました？ごめんなさい、停電前やから何秒前や、停電10前ですよね、15とかそんくらい前かな。 ありがとうございます。停電治ってからですね、茶色とピンクになるのは。あ、ごめん、戻ってきたんかな。あ、停電直しに来たんかな。多分上に抜けてると思うんですよ。ほいほい。でピンクを右に抜けてるので、死んでるとしたらほぼほぼコックピットかなとは思います。うん、あ、いいですか。コーラルがバイタルで、ローズの R さんといて、貨物から一緒に停電直った後ぐらいから一緒なんで、R さん無理だと思います。はい、R さんしろ。同じです。クマさんと R さんはできない。あ、死んだ時間ってわかるんでしたっけ？はい、私が2秒前に見た時にはもう死んでました。死んでた。あ、じゃあもうちょっと前に。一応、マイタケが怪しいと思うんですけど、キッチン脇で武器庫で、コックピットのあの合わすタスクやってボタンを押しに行くときに、宿舎前できなちゃんがダウンロードしてるのを見てっていう時系列なんで怪しいと思います。うん、ピンクは紫、黄色、タンに白は出せます。あ、同意見です。僕も紫、タンには出せる。はい、ただ私もピンク、紫、タン、コーラル、バナナか。開けとこう。ないぽです。すごい。ないぽです。ないぽです。私最終位置言えてないんですけど、エレクトリカルで一人です。なるほど。白は、白はシャワーで最後見てます。はい、います。まかかアーカイブ脇、停電が鳴ったので昇降機に行ったけど、誰かが先に直してくれて、そっからアーカイブシャワーです。だから僕はアーカイブシャワー昇降機右しか行ってないです。まあ右、今回のキルって左っていう推測、ね、左かな、はい、一応なんですけど、3人以上で見合ってる人っていますか？最終？この人できないって。黄色、タン、紫。あ、OK です。黄色、タン、遅れてピンクが来た。一応ピンクもそれは証言出せます。うん、了解です。エレクトリカルの、エレクトリカルと診察の扉は閉まってました。待ってました。ごめん、きなこさん、あの、はい、グレーのズームなんですけど、一緒にミーティング上がったと認識してまして。いや、僕の画面だと僕一人でした。ああ、マジか。あれ、でも、わかんないです。ラグかも、わかんない。コックピットで死んでるんであれば、金庫から電灯もあるので、それだけでは何とも言い切れないかなと思います。とりあえず、きなこさんが下からボタンを押してたように見える。
あ、そうですね。で、奥にマイタケがおります。あ、そうなんです。はい。ごめんなさい、コクピットに上がった順がよく分からなくて。あ、ミーティングかな、はい、あ、コクピット、ミーティングに上がった順が分からなくて。多分、マイタケさん、きなこさん、ズムかな、はい、ああ、なるほど。だと思います。多分、マイタケさん目線、茶色って厳しいですよね。うん、厳しいと思います。その道を通って私が来てるので。はい、あ、ただ、茶色目線は分からない。私は多分、一番怪しいんじゃないかと思います。エンジン以降にその茶色さんが金庫室に入ったとかそういう動きがないのであれば茶色は白いと思います。ピンクも、はい、わ、金庫の扉見てないな。ハヤトさんってキッチン側から来たんでしたっけ、アーカイブ方面。そうですね、はい。あ、キナちゃんと一緒にってことですか。いや、キナちゃんもいたかな、先に。そうですね、先に、うん、先にキナちゃんいました。でその時フンフンさんも見てるので、その時はまあ間違いなく生きてます。うん、あ、なるほど。あ、思い出した、あのきなこさんと一緒に宿舎前の下の扉を開けた。そうなんですか。タイミングですか。きなこさんと一緒に開けて、そっから右行って、まいたけさんが開けてくれてたような。あれ、多分右はまいたけさんが開けてくれてたんちゃうかな。遅っ。押すよん。誰も来んの。どう？おお、マジか、はい、うん、ピンクのハヤトさんに関しては最終目撃あります。はい、マジか。ボタンを押される5秒、あ、もうちょっと経ったかも、10秒ぐらい前にシャワーからメインに抜けていくのを見て、それにもうちょっと遅れてメインに出て暗室までは行ってるんですけど、そこまでには死体は見えてない。すみません、ハヤトさん、ピンクは、はい、梅サボが治ったあたりまでは生きてるのをカメラで確認してます。じゃあ直近ってことかな、はい、アーカイブですよね。あ、違うか、多分そのあたりどこかちょっとわかんないけど、アーカイブからシャワーに下って抜けてくピンクを紫がシャワーの中で見てるんです。うん。その後どこ行ったかがわからない。最終位置洗いましょうか。そうですね。タウンはアーカイブ確認してます。ピンクと、紫がシャワーに降りてるのを見てます。はい。その前に、だいぶ前に、コミサボなるだいぶ前に、ズムさんがミーティングに上がってるのを見て、うん、昇降機で移動してアーカイブに入ってます。ああ、ヌン乗ってたん、アンデルタンさん。そうです。うんうん、紫は、最終暗室の中です。私メインってことやね。はい。コーラル最終キッチンです。エレキ、石油キッチンって言って、エレキで白にあって、石油で茶色をカメラ見てるの見て、キッチンの方に来てます。白は最終セキュリティです。キナちゃんがカメラを見てるところをずっと見てました。はい、確認。でも僕はカメラを見てないです。ラジオやってました、うん、いいですか。黄色は最終、はい、診察で、電気室に白が行ったところは見てます。はい、ローズですか。はやとさん以外の死人ってあるの。アドミン、はい、ラッキーさんの診察位置は嘘です。おお、ラッキーさんずっと診察見てた？移動したり？いや、貨物から診察、エレキ、診察って言って、バイタルみたいなやったっけ。いや、見てないです。まあでも通り過ぎてる間は、あ、でもどのタイミングの情報やろ。これ R さんの
自分も最終まで見てます。あ、ずっと見てたってことでいいですか？いやでもコミサボやったから見れて 3,4 秒やね。コミサボあとずっと見てました。結構時間ありました。そう、じゃあ他にアドミン情報を出してください。エンジンさんから最終ミーティング、あ、ミーティングじゃない、メイン2になってます。メイン、それがハヤトさんってことか。エンジンさんからメイン、あ、ごめんなさい、ミーティング1ついた瞬間にボタン持ってます。ごめんなさい、武器庫私かもです。コーラルかもです。ちょっとアドミンと照らし合わせて、はい、そうですか、ね、はい、押します。押しましょう。僕はボタンないんだよ。よし、バスバス行くか。いいね。キルして。ほいほい。あ、確かに最初。ミュート解除。はい。クマさん、あの、死ぬ直前までに、ティナちゃんが見たのが多分最初だと思います。っていうのも、きなちゃんが左のリアクターに登る途中にクマさんが下に降りてきて、はい、はい、でエンジンから、ちなみに下位置はメインとエンジンの間のところ。メインとエンジン、はい、そこで下発見なんですけど、なので何秒前、 10秒15秒、結構前、結構前だと思います。というのも、紫が最初コクピットから、リアクター鳴ったのでエンジン宿舎前って言って、で扉、その扉でコーラルとすれ違ってるんですよ。で、なんでコーラル鳴ってるのに左は直さずに行くんだろうと思いつつずっとそこで直してたので、はい、リアクター鳴ったのってキルクール たまった後だと思いますか？たまってないと思います。たまってないですよね。20秒なるぐらい前ぐらいになってると思います。ズーム浮いてるんでちょっと言いたいんやけど、貨物一人脇で金庫のタスクをやってる時にリアクターが鳴りまして、そこからリフトの右に駆けつけて、今アーカイブの左側扉開けたとこです。え、一応情報を落としておくと、メインエンジンのとこの扉は開いてなかったです。メインエンジン、はい、はい、じゃあ今右直してくれたのは誰ですか？右直してないです。あ、誰かおったかな。あ、これちなみに多分前田さんの、あ、熊さんのキル多分詰めれないかなと思ってて、ああ、前一個前のキル、はい、ラッキーさんと初手の方も詰めれると思います。これで詰めるしかない。アドミンの洗います。とりあえず最終の あの前回の、はい、うん、前回の最終、最終エンジンに武器庫1、ラウンジ1、貨物1、メインにミーティング1、アドミン1、アーカイブ1、あ、じゃあ僕貨物がバラバラやな。セキュリティ1、あの最初のキルの本本さんキルやったらもうズムさんしかできなくないですか？え、うん、それなんです。どういうこと？本本さんキルに関われるのが立山隼人、青、あ、ピンクと舞武さんっていう話やったから、うん、ズムさんと3人しか関われなくて、あとチーさんも関われるって言ってたけど、うん、電気室であの置いてて、だからズムさんしかないと思います。ランテルさん、自分ラッキーさん入れちゃいました。ラッキーさんに入れんの？え、自分入れちゃいます。ミロ、え？あと、僕ラッキーさんに入れてます。リアクター左で待機してた方っています？今です。ミロ残るんで配置しっかりしてください。なんすか実際。くっそー。急に初手キルの話された、うん、そっか。初手キルってどんな。初手キルの話早くしろ、初手キルの話早くしろって。いや、私も死んでますからね。初手キルの話って何やったっけってなってしまった。うわ、しどろもどろなってもだ。あれっつって。
くそー。あ、でも、ミュージック、でも、ライン切ったのはいいかもしれないですね。まあ、あれぐらいしかないかな。これ、これでローラーされたら終わりやけど。ありがとうございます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 。あ、まだや。押した本人がまだ。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、よかった。3つ下上がった日ので詰めていくってことでいいですよね。もう一回聞きたいんですけど、ラッキーさんって本当に最終まで、はい、診察いたって感じですか？貨物かもしれないです。エレキ診察。え、貨物の1って誰ですか？じゃあ。あ、じゃあ貨物かな。エレキ診察貨物って抜けてる。そのアーカイブ情報が死んだとするなら。はい、ラッキーは、貨物にいつからいますか？いつから？わかんない。さっき貨物から死んだ。コミュサボ終わって、見たときからずっとラウンジ1、貨物1がずっとついてるんですよ。あ、そうなんだ。で、エレキ診察1個もついてなくて。はいはいはい。あれ？エレキだって言ってた人いなかったっけ？ D3 じゃん。あ、違うわ。あ、いや、セキュリティじゃん。セキュリティにカメラ見てた人いて、うん、で、白もエレキしたんだよ。白と茶色が、セキュリティです。だから結局、アドミン情報合ってなくね、セキュリティ1だったら。エンジンで、なるんだけど。キナちゃんってずっとセキュリティにいたんですか？キナちゃんは、いたと思う。ずっとカメラ見てたってこと？そうですね。あれ？覚えてない。そしたらエンジン通った人、エンジン2なんですよね、最後。エンジンは、ボタンを押される1秒前まで3で、でメインが2になりました。その、3でも、まあ、1でも2でも、とりあえずカメラから情報出ないですか？エンジンから最後メインに移動した人。うん、エンジンの左のドアが開いたのは見てます。誰が通ったかは分かんないです。僕、エレキにムチモンさん白がいるのを確認してるんだ、はい、で白ってその後セキュリティ行ったんだよね、うん、そうですよ。できなこさんと一緒にいるんだよね。はい。じゃあエレキ0セキュリティ1っていうアドミン情報おかしくない？どっちにしろあれじゃないですか。だってラッキーさんが貨物にいたって言うなら自分が見た時にはもうエレキついてなくないですか？よくわかんない、うん、どうだこれ。ちょっとボタンを押してほしい。精査。僕で落ちてる進行。確かに。何も触れない。ノータッチやった。ダブキル起こってないってのは。もういいよ、僕で落ちてるよ。これでどうせキル上がらないんでしょ。頑張れ頑張れ。どこ行った？よいしょ。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、ちょっと待ってください。はい。あ、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。左直しました。右は誰が？紫。あ、もう白白だ、紫。ちなみに、あ、どうぞ。はい、どうぞどうぞ。あ、個人的に R さんは釣りたくないなという心象的に、うん、っていうのもさっき R さんが出したアドミン情報の後になんかリアクターが鳴ったからお土産なのかなっていう勝手なコミュサブ考察です。んだからさっき R さんがラッキーさんを疑った時に後にリアクターが鳴ったからっていうだけです。ちょっとごめんなさい、そこまで理解が追いついてないんでごめんなさい。なんともどうぞ。
これって一郎落ちてる進行ですよね今って、うん、落ちてると思いますよ。最初のあのふんふんさんキルができるのがあのズムさんだったと思うんで、うん、でズムさんがあの診察に一ないですよっていうふうに R さんのあのなんだあズムさんアドミン情報の時そうそう表洗いたいですラッキーさんをラッキーさんをかばってるようなあれがあったから二郎かなと思ってたけど4さんだったんで表洗いたいです。で僕はズムさんに入れてます。ズムさんは僕に入れてるん、うん、僕に入れた3票洗ってほしいです。ああ R さんとズムさんが入れたっていうのは分かるんですけど。僕ズムさんです。入れてる。茶色投票してない。茶色？茶色は投票してないです。ああ、なるほど。紫はズムさんに入れてますよ。ん？ん？ん？あのズムさんが投票釣られた日ってリアクターなった日ですよね。はい、はい、でその時ってズムさんの位置ってどこって皆さん覚えてます？え、ズムさんの位置ってあ、ミーティングじゃない？ミーティングですよ。貨物って言ってたよ。貨物に一人でいたって言ってたよ。あ、分かった分かった。アーカイブの右の扉開けて終わったって言った。あ、そう、そっちのかい？はい、クマさんですよね。そうそう。じゃあもう一回どれですか？まず。わかんない。あれ全体で6票入ってましたか？もしかして。7入ってた、ね、7票入ってたから、ひなちゃんも入れてるんではない？あれ？入れてるの？入れてると思います。うん、4と3だったから。入れてないと思ったの。いや、入ってました。なんだろう。なんか結構わかんないな。どっちにも入れるつもりはなかった。マジ？これ入れてないっす。どうだろうね。どこだろうね。まさかの表性差がわからないっていう結果どん。大丈夫ですか？お父さん転んだかも。私のお父さんはねテレビ見てるから大丈夫。あ、テレビ直せ。きなちゃんがどうした？きなちゃんが大丈夫でした。なんか物が出っ張ってて、なんて、なんて引っかかった。誰かし、きなちゃんがなんて？ケイトさん遠くにいますか？うん、立山さんがだいぶ遠い。そうか。すみません、マイク下ろすの忘れてましたわ。大丈夫です。きなちゃんがなんかスローっていう流れ作ったのに、なんでどっちにも入れないっていう結論になるのか。きなちゃんトイレ行ってきます。はい。入れてないですけどみたいな感じ。怪しい。でも3人で動いて、もうボタンないのか。あ、いや、これ、石油3人か。めっちゃおもろいことしてる。ナイス。3人でアップロードして、はいはいはい。どこ行くかな、どこ行くのかな。え、別れちゃった。さあ、死体が発見されなければ。あ、いけるいける。ああ。はい。あ、R さんか。ああ。ああ。あら、死んでしまったわ。どういうことね。どこですか？あ、ないかな。あらあら。展望にありましたわ。ラッキーさん。はい。どこにいたんですか？僕、コックピットいました。おお、じゃあ見てくれてましたね。何をですか？セキュリティさんになってたりとか、その前も診察が3になってたりとか。あれ？なんか。あれ？あれ？え？あれ？なんか、コード？あれ？あれ？はい。ちょっと提案していいですか？で、一旦スキップしませんか？タスクで？一旦スキップしません。わかりました。一旦スキップしましょう。キラコさん？はい。一旦スキップ。そうですよね。スキップしましょう。一旦です。一旦。タスクありですよね。もう早くスキップしましょう。タスクあり。頑張らないと。あれ？頑張りましょう。あれ？あれ？
ああ、夢の4キルが最悪だ。すごい、すごい。ナイスファイトでーす。ナイスファイトでーす。お疲れ様でーす。いや、すごいな。怒涛の白アピでしたね。すごかった。まさかの僕がせっかくあのとラッキーさんに投票したのに票勢差が数合わないっていう。あ、僕自投票してるんだね。ひなちゃん、あの会議で初手切る詰めませんっていう流れ作ったのにどっちにも入れないってどういうことだ。いや、入れてないですよ。入れてるけど入れてないですって言ってた。いや、なんか責任転嫁だ。ズムさん連れそうだから自投票してやろうって思って、うん、あ、そういうことか。後から白アピで使って。ナイスナイス。あ、自投票してくれてたんや。そうそうそう。本当にキナちゃん入れてないんだ。入れてないのか。3、4で割れてたのはなぜ ?3、4だったけど。だから3、ズムに入ってたんじゃないかな。インポスターが。インポスターがお互い自投票してるじゃないですか。いや、僕は、あの、ラッキーさんに入れたよ。あれ、ズムラッキーがラッキー投票だよ。もしかしたら好き。あ、そうなんだ。キナちゃんが入れてなかったら多分3、3になってたと思う。それ割れてたと思いますよ。だから入ったんですか。うん、危ない。残念だ。あれ、なんかもう記憶が。やばいやん。もう初手切りの話されたとき頭フリーズしたもん。あれどういう状況やったっけってなって。急に来ましたもんね。初手切りの話。覚えててよかった。容疑者は僕しかいないっていうのは。なんか分かんなかった。危ない。危ない。ダウンロードは無理やろ。無理よな。ね。知ってた知ってた。え？え？どういうこと？ミュートボット追いついてない。ミュートボット。頑張れミュートボット。早っ。え、これ本当に死んでるのこれ。誰か見てませんか？見てない。見てない。見てないです。見てない。はい。Rさん、隠し白かな？このパン、絶対。どこの話ですか？場所をお願いします。メインの女性のタスクで一緒でした。はい、メインの女性。え、Rさんと誰？Cさんか。Rさんと、はい、私、ミゼロです。メインで他誰か湧いてないですか？私が多分最後だったら、他には湧いてないんじゃないかな。私が湧いて、その女性に入った時にはもう R さんがいて、あ、もう情報出ないんだったらそれでいいかな。他が入った時にはもういれませんでした。他白取れる人。すいません、緑、はい、宿舎前脇で、ハヤトさんも宿舎前脇ですか？そうですね、はい。ごめん、一応ズムも宿舎前脇です。あれ、みんないない。ただ僕、そこ金庫に走っちゃって、誰とも会ってない。多分緑が多分最後脇で、ミーティング上がるはしごのところに今いて、ミーティングで切ってない限り、ハヤトさんはないかな。ミーティング、いや、結構ボタン早かったから大丈夫。相当早かったでしょ。アーカイブ、僕、遅わけだったんですけど、アーカイブ、一人いたと思うんですけど、誰ですか？アーカイブ。タンです。アンデルタンさんとムチモンさん。そう、見合ってるから、大丈夫と思う。最後、見合ってるってどこで見合ってるんですか？アーカイブの中で。アーカイブの中。もうちょっと動いてないってことですか？他脇一。は動いてない。そう。あ、いいですか、いいですか。キッチン脇誰かいませんか？茶色。きなこさん。何？薄黄色と黄色。茶色もです。茶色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 と、バナナと紫もキッチンで分けて。紫ね。あったと思います。はい。紫の視界に入ってるのは薄黄色だけでした。あれ、R さんどこやったっけ？茶色を見てます。自分と C さんがメイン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 メふんふんさんどっちだ、コーラル緑はお互いに視認してますかっていう話です。視認してないです。私は見てないです。もう一回ボタン押します。うん、おお押しますね。お願いします。
願いします。じいさん、アンデルタンさん、ハヤトさん、ハヤ、ありがとうございます。停電直し神かよ。ミュート。まだミュート。間に合った停電。誰、天才的な停電直し方。あ、ありがとうございます。はい、天才です。いいですか、コーラに。どうぞ。はい、はい、確かに緑のふんふんさんとは会ってないんですけど、私が通、ふんふんさんが通った経路を私が多分後からか通ってるのかなと思うので、うん、その辺に死体がなかったので、金庫に死体がない限りは、ふんふんさんは大丈夫かなって思います。うん、だからそれで言うともう、熊さん以外ない、うん、まああと二郎でかばい合いか、そもそも黄色の脇位置も分かってないんですよね。だから脇位置であり得るのが、あといないのが貨物よね。え、あの一つ言っときたいんですけど、はい、はい、熊さんとふんふんさん最終位置同じなんですよ。あのすいません、緑いいですか。はい、あの一つ聞きたいんですけど、あのもしかしたら私ははしごの上まで登ってたかもしれない。それで見えてないっていう可能性もあります。それは違ったな。だいぶ変わってきますよ。はしごに触れてすらいないので、だからそこで差が。ごめん、アーカイブで湧いた2人、どなたでしたっけ？白とタンですね。白とタン。ラウンジの方に抜けたっていう可能性はお互いないって言えます？はい、僕遅わきだったんで、あの本当に湧いてマップを見てボタンが鳴ったって感じだったんで、アンデルタンの方が分かってると思うかな。ないと思います。書類を整理するやつをやって動いてる時にいきなりパッとこう真ん中で白が湧いて、うん、でそのままシャワーの方で白が動いていってんのを見てます。んー、じゃあ貨物で、ラッキーさんが湧いてそっから、うん、あのラウンジとかでキルしてるっていうのはなさそうよね。二郎でもなさそうよ。そう、ラウンジにいたんだったら見えてるはずだと思うけど。うん。だからそこがないんであれば、もう二郎でカバーやってるか、クマさん、ふんふんさん。ただ、ふんふんさん、ないと思うのよ。あの、そもそも宿舎、うん、宿舎脇がズム、ふんふんさん、あと、ハヤトさんと誰やったっけ、3人か。その3人。3人ですけど、うん、僕さっさともう右に抜けちゃってるんで、遅わきやったら。で、ああ、遅わきやったら分かんない。正直、この3人で、あの、誰も信任し合ってないんで、その隙間を縫って、ラッキーさんが分かれてたら、湧いてたら、ちょっと分かんないですけど。うん、さあ、すみません。コアさんのふんふんさんができなそうっていうのは、やめた方がいいのかなと思ってます。ラッキーさんとふんふんさんが、先にも貨物、金庫とかいたら可能なんじゃないか。いや、金庫はない。キル1エンジンしかないんちゃうかな。え、キッチン3人脇でしょ。キッチン3人脇やからキッチン脇はないでしょ多分。あとはメインの二郎か。メイン二郎、なんもなかった。レタトマタマ。レタトマタマタマレタ。あ、ボタン押したい。ボタン押したいです。アイアムボタン押したいヒットです。おお、ふんふんさん。はい、ちょっとおさらいをさせて。ちょっと一個いいですか。あ、どうぞ。はい、さっきのふんふんさんがないっていうのを、言わない方がいいと思いますっていうことなんですけど、さっきも言ってましたけど、金庫だったら分かんないけど、それ以外だったらないと思いますっていうふうに、さっき先に言ってます。ごめんなさいね。ラッキーさんの脇位置がありえるのが、まあ、
貨物とエンジンの場合はクマさんが嘘ついてるで、キッチンは3人湧いてたよね、うん、はい。キッチンは最後まで一緒やったんですかね、はい、3人。いえ、キッチンで見られてないんやったらキッチン湧きはもうないかなと思ってて、うん、多分先にひなちゃんが武器庫に抜けてて、舞茸がキッチンに、デッキからキッチン入った時にジュリアンさんがデッキに入ってきてるっていう形だと思います。そう、それぞれがタイミングずれて湧いてるので、キッチンではまあそれは宿舎も一緒よね。うん、そうそう、だからそこで湧いてたらどっか調べて、どっか誰かが見てるかな。そうそう、だからそこは宿舎も同じこと言えて、じゃあありえるのって、あとアーカイブの2人、メインの2人、あとエンジンのクマさん。メインもそう、バラバラだよ。私が後から湧いたから。そうなんですけど、2人でしか見合ってないので、そこ。だから二郎のケース、ね。泥道二郎のケースがありまして。二郎のケースか。いいですか、R さんどうぞ。はい、確認したいんですけど、そのアーカイブ2人のその死人情報っていうのは、そのラッキーさんの死体が上がった時に、先に自分とちーさんがお互いここでメインに今って言ったじゃないですか、うん、でそのアーカイブ2人ってどれぐらいのタイミングで言ってましたっけ。正直覚えてない、この人アーカイブ2人、多分2番目に言ったと思います、うん、そのメイン2人が言った後に、ああ、うん、早めに声は上げてたと思う。そうすると白のムチモンさんが最初にアーカイブに湧いた時に誰かとすれ違いましたって言って、うん、でタンですって言った。うんうん。そうしたらかなり二郎のかばい合いは低いと思います。うん。うん、まあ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 。うん、自分がもし、うん、単独で湧いたとしても、相方が誰かに見られたらそれ完全にもう破綻するんで。はい。それはかなり薄いと思います。二人で見合ってる。人がな、うん、あんまり正直詰められないかな。もうボタン押すのやめときましょうか。そうですね、はい、一応だいぶクマさんが怪しいとは思ってますけど、まあ二郎の線があるんで、まあ、浮いてるだけでですよね、うんうん、まあ二郎の線があるからね、釣るまではいけへんな。うわあ、めっちゃ湧いたな貨物。黄色、赤、緑。黄色、赤、黄色、緑。黄色は覚えなくていい。黄色、赤、緑。わー、全然すれ違った人分からんす。ふんふんさんがアーカイブ。R さん出てきた。黄色、赤、緑。R さん。議論的に僕だいぶ白いんじゃない？ふんふんさん、誰かおった、誰かシャワーの配線やってる時に下行った、めっちゃおる、ここおろムチモンさん、ふんふんさん、ムチ、ん？わらら、はい、あ、ミュート、後ろいっぱい出せそう、はい、どこでしょう、はい、まいたけさんの死体を、はい、セキュリティールームの、はい、どちらかといえば左側、キッチン側、はい、で、はい、4、5秒前まで生きてるの見てます、はい、4、5秒前にエレクトリカルで見かけて、うん、左に抜けるマイタケさんを見て、その後追っての発見です、うん、なるほど、はい、とりあえずマイタケさんキルで詰めるんですけど、ズームと、シャワーおったんが、はい、あと誰やっけ、白緑グレー、それを紫も見てます、誰か暗室から出てきた記憶があるんやけど、それ紫、最後僕です、紫、え違います、紫です、あ、え紫が出て、僕はでも紫が出た後にムチモンさんが入ったってこと、白が入ってる、はいはい、はい、なんでマイタケさんキルはここはできません、うん、はい、あ、茶色目線薄ピンクの R さんもできないです、 R さんできない、はい、茶色目線どこで、う
あ、エレクトリカルの中で R さんと会った後、R さんが右の方に抜けてて、その後に舞茸さんを見てるので。生きてる舞茸さんを見てるってことだよね。はい、そうです。なのでできないです。アンデルタンさんとチーさんとクマさんの最初。私は、その、うん、なんだ、あの、シャワー組の人たちを横目に金、うん、あの、貨物の方行って、うんうん、最初は貨物の金庫前です。貨物金庫前。ちょっと11ではある。うん。他。あ、いいですか？コーラル、キッチン、端脇で、うん、キッチンと武器庫のタスクと、あとは、展望、うんうん、キッチン側の展望をいて、一人でずっといてるので、うん、すごい怪しい位置であると思います。うんうん、アンデルタンさん。ただ誰にも会ってないです。宿舎前ですね。はい。ね、最初貨物に湧いて金庫タスクやってる時に、ピンク見てます隼人さんを、うん、でそのままアーカイブに行った時にわちゃわちゃっといっぱい人がいて、そこでなんか停電になったんで停電を直して、でシャワーメインエンジン宿舎に行ってます。停電直したんってアンデルタンさんだけ？違う違う、直そうと思って行った時に直りました。紫が貨物で直していて、直した直後に水色ちーさんが貨物に下ってくるのを見ています。ああ、よかった。が別に白は出せません。あ、まあそうです。もう熊さん釣った方がいいと思います。うん、あ、私ボタンないので。きなこさん、きなこさん、クイだけやってボタン押しいきます。お土産ムーブかな、ボタンあるんでこっち行きます。ふんふんさん、アールさん、ジュリアンさん、はい、ありがとうございます。コメントが、ミュートがまだ、大丈夫です。ごめんなさいね、はい、舞茸さんのキルに関してはクマさんかアンデルタンさんしかできないと思ってるんですけど、どうですか？はい、あとキナちゃんのセリフも、あ、そうか、はい、あるのか。いいですか、一番今疑われてると思うので、うん、初手のことも考えると、うん、多分一番私が疑われちになっちゃって、うんうん、釣、られるのはまあ、仕方ないと思ってます。うん、ただ、私から出せる情報としては、うん、私が通ったところと、脇位置にはラッキーさんいなかったので、私目線ではちょっとごめんなさい、どこが怪しいか、ちょっと絞りきれてないんですけど、私を釣った後も、二郎がいるっていう前提でちょっと考えてほしいです。うん、じゃあ、初手はわからないとしても、さっきの舞茸さんキルに関して、クマさん目線では誰がいけそうですかっていうのはわかりませんか？一番近いところで言うと茶色のきなこさんで、あとはそのメインあたりに多分たくさんいらっしゃったんですよね。はい、そこの情報が整理しきれてないんですけど、わかんない、うん、いやそこは大丈夫やね。僕が最後、メインからエレキに降りたとこで終わってるんで、だからエレキに、ごめんなさい、ラッキーさんじゃなくてズムが降りました。あ、ズムさんが降りたところで、なんで、エレキから上に上がってる人いないし、エレキにはなんだ、きなこさんが見た R さんを見たんやったっけ。はい、 R さんもいました。うん、だからそこに通り過ぎてる人がいないっていうのは分かるんで、でアンデルタンス、うん、展望デッキの方とかになんかいたりはしないんですかね。そこら辺の人が、それは熊さん目線でいないんじゃないの。多分ほぼ右に固まってると思います。うん、ありえるとしたらアンデルタンさんが金庫から飛んでるとかかな。うん、金庫行っててないよ。うん、だからアンデルタンさんが浮いてしまってるから。うん、アーカイブですごいすれ違ったけどね。あ、アーカイブでそうか、見てるんやったっけ。そうです。見てる見てる。あ、じゃあもう
あの、きなこさん、はい、うん、キッチンとその展望のところにいたのがコーラルなので、そこら辺でアンデルさん見てないです、うん、なのでどっちかというと私右側にいる人たちの中にいると思ってるんですけど、ちょっとそこの情報が整理しきれてないので、この人だっていうのが、うん、きなこさん目線他の人ってありえます？右に抜けてる人でも、あ、きなちゃん？キッチンからメインの弁当もあるからね。一つ言っとくと、クマさん目線簡単だと思いますよ。そうね、頑張ってください、うん、きなこさんしかありえないと思うけど。押すんだったら押すよ。ただ僕はタンズリでいいと思ってるよ。リフトないよ。ただもう片方のキルが絞れてないから、ムチモンさん、アンデルタンさん、ムチモンさん引き返した。一応ローラー中よ。サボがない。ナイスです。はい、ナイスです。まだ溶けてない。ありがとうございます。一応、ローラーするんだったらきなこさんかなとは思ってます。うんうんうん、で、ローラーしないんであれば、もう一人のキルは隼人さんかな。死人情報とかを聞きたいなっていう。隼人さんなんですけど、うん、うん、アーカイブら辺でわちゃわちゃ鳴ってた時に、はい、いたと思うんですけど。いたと思うんですよ。誰か覚えてないですか？白と、グレーとか。僕は覚えてないです。僕は、白はふんふんがほぼ隠しろっていうことぐらいで、他は何も覚えてないです、ね。電気側とか抜けていってないんやったら、メインエンジンとかの方に抜けていってないんですよ。貨物の方ちゃうかな。そう、貨物の死人がさっき出ませんでした。うん、その時から来た気がするんですけど。そうそう、アーカイブの時に右側から下に向けて、ね、停電になったから、そのアーカイブでわちゃわちゃした時に分かんないのに、はい、どこ行っちゃったか。いえ、最初にさっきちょっと割と最初でピンクを貨物ら辺で見ましたって人いませんでした？聞き間違いですか？パンです。あ、貨物の金庫のところで金庫タスクやってる時に、うん、なんか来てたっていう話ね。ありがとう。で、タンとピンクで来ませんでした、アーカイブ。そうです。だからそこのアーカイブの方まで行ったっていう話は、まだしてなかっただけ。なるほど。その辺で停電になってっていう話はしたけど。あ、じゃあ停電頃までは生きてたってことかな。そうです。あ、もう全然生きてたと思います。何人とすれ違ったんだろう、アーカイブ。わかんない。いっぱいいたような気がして。停電を開けた後もピンクを見ているってことでいいですか？アーカイブの点で。もう開けた時にはシャワーにはもういなかったです。ピンクはもう。最終メインにいたズーム、グレー、緑、白、紫、はい、は弾いても良さそうな気はするけどな。うん、僕もそう思います。紫まで弾いてくれます？紫、暗室から出てきたんやんね。そうです。暗室から誰かが出てきたんは見たから。ああ、ありがとう。いや、と、うん、いうのも、紫が、貨物アーカイブシャワーを一番最後に通り抜けてるはずなので、ああ、皆さん目線疑わしくはないのかなっていう。白目線も紫が暗室に入って、それを、グレーのズムさんが見てるから、うん、できないと思ってます。許された。あ、自投票してます。うん、ローラーするつもりはないです、はい、大丈夫ちゃう？僕は大丈夫。ああ、ダウンロードしなきゃ。ダウンロードしなきゃ。おお、びっくりした。 R さんや。R さんが、エレキにおったっていう話よな。 R さん右行った。きなこさん、きなこさん、
スボタンです。ナイス。あ、まだ。あ、二人封印が。あ、まだだ。ありがとうございます。ありがとうございます。ごめん、ごめん R さん。あ、いいです。ああ、終わってなかったけど、ごめん、最初だけちょっといいですか？喋って。はい、どうぞ。このターンちょっときなちゃん釣っといてください。はい、それでもう一路釣れてるっていう進行で進めてほしいです。はい、なんか2キルとか起こった時めんどくさそうになるんで。うん、はい、なるほど。ああマジか。あ、どうぞ。あ、大丈夫です、大丈夫です、大丈夫です。クマさん、はい、のマイタケさんキル、はい、でクマさん以外ってアンデルさんかきなこさんってことですよね。そうです。うん、でそうきなこさんの場合ってきなこふんふんの二郎を、で、アンデルさんの場合、アンデルムチモンの二郎のどっちか。あ、初手切るか。あ、初手ね。うん、あ、初手は、で、その簡単な。R さんの話聞きましょう。その簡単な二郎の盤面を把握しきれてないクマさんは、ちょっと、かなり濃いなと思います。なるほどね。クマさんがクルーの場合って、かなり簡単だと思うんですよ。うんうん。一郎が分かったら、まあ、もそもそも熊さんの対抗ってきなこさんしかないと思ってるもんね。そうですね。あと二郎のケアというか二郎を疑うしかないかなとはちょっと思いましたね。うん、ただ今回はちょっときなちゃん入れちゃっていいですよっていう。7人もいる。万が一あれですよね、きなちゃんが言ってるのはちょっとでも今グレーの印象がついちゃってるから場面をはっきりさせるためにってことですよね。うんうん、あ、そうです。さっきのターンで言えばよかったんですけど。つらんでもいいかなとは思ってるけどね。ひなちゃんに入れちゃいました。本人が釣られたかった。あ、別に全然、なんか、2キル起こったときとか、嫌だなと思ったんで。そうね。ああ、なるほど。だからボタンもちょっと押そうと思ってたんですけど、ごめんなさい。一応、きなこさんだった場合って初手キルどうなるんやっけ。あ、ふんふんさんですね。うん、そうですね。どこが来たっけ。もしかしたらラッキーさんが湧いてコックピットの方に行ってたらわかんないぐらい。とかキッチンから抜けてっていうことね。うん、キッチンから最初に武器庫に抜けたって言ってたような気がする、ね。でもふんふんは僕目線隠しろだと思ってるので。うん、そうね。うんうん。クマさんの相方は誰でもあるかなって感じです。そうですね。もちろん。うん、で、このきなこずり意味ないなって思うかもしれないですけど、ちょっと。僕のわがままです。いや全然大丈夫、はい、そのわがままを聞かずにスキップに入れたのはズムです。はい、はい、じゃああとはちいさんとちいさん、あれちいさんラッキーさんやったっけ。めっちゃ下に探すやん。まだキルクル上がってないって。あ、タスクの場所探してたんか。トイレのどっかやろうっていうやつやな。あれどこ行った。あれタスクやってるかなと思って開けたんやけど、決して覗こうとしたわけではない。よいしょ。ふんふんさんどっか出てきた。ああ、ヌーノって言ったのか。使わせてもらうね。もっちもんさん、もっちもんさん、隠しろ隠しろ。おい、はい、どうぞ。エレク診察側、エレキの診察側、扉の前、エレクで死んでて、エレク、あの扉前です、扉前、扉前、うんうん、なるほど。さん隠しろです。ズマさん隠しろです。 R さんか、チーさん隠しろ。あ、違うか。 R さんがチーさん隠しろって言ってて、ズームムチモモミーティングで見合ってます。ふんふんが発見か。うん。R さんとアンデルタンさんは最終どこやろう。え、自分とチーさんで、最終一緒にいます。どこにいる？
メインです、ね、エンジンからメイン入って、あのエレクに行こうとしてたところ。二人ともまだエレキには降りれてないってことやね。降りれてない。そう。うん。アンデルタンさんはどこやろ？キッチンですね。キッチン。浮き位置ってことかな、うん、そうです。ふんふんさんはアーカイブからシャワーメインで下降りてってことかな。そうです、そうです、そうです。で、診察でバイタル見たら死んでて、探しに行こうと思ったら大発見です。ふんふんから見て、ズムさんって白取れます？ふんふんさんってリフト乗ってきてくれたよね。あ、リフト乗ってきました。左から右に行って、その時にすれ違ってます。大丈夫かな。そもそもさっきのキル、ダブルキルの時に、ハヤトさんキルが、ムチモンさん、白とグレーと緑はできないっていう話やったんで、うんうんうん、で、チーさんとアルさんの白が出るんやったら、アンデルタンさんかなとは思ってます。はい。です。でもいいけど、タスク終了もできるんじゃない？僕、あと1個。さっきのあれ、あの、タスク終わったよっていうやつで、あれのボタン押しちゃったっていう。あ、もうタスク結構残ってるって人います？あ、私終わってますよ、うん、ズームがまだちょっと時間かかりそうではある。釣った方がいい感じです。あのこの感じ多分2浪残ってないと思うんで、うん、1浪で考えるんやったら釣ってしまって5人でも間に合うとは思う、うん、間に合うかな、うん、うんうんうん。アンデルタンってタスク終わってますか？終わってます。うん。いや、あと5個かな。自投票してない。あれ？ 5 個？急に増えた。あと5人殺すとこだったの。ごめんなさい。ごめんなさい。そう。ナイスファイト。いや、なんか霊界でも聞いたんですけど、うん、私、インポスター慣れてないので、もう全然せ、なんだろう、情報の整理ができなくて。いや、わかる。で、インポスターの時って、あ、初手切るまあ私じゃないんですけど、あ、そうだね、ラッキーさん。ごめんね、なんなんだよ、あのキルは。初手切る違うんや。どこでキルされたんだけど。貨物で湧いて、貨物で湧いて、アーカイブで切ったら、ムチモンさんがぴょこって湧いてきた。あ、やばいってなったんだ。そうか、貨物で湧いてんのか。全然整理できなくて、インポスターって浮きやすいじゃないですか。うんうん、浮きやすいときに、じゃあ固まってる場所があったとして、その情報を整理するのが私自身追いついてなくて。いや、難しいと思うよ、これ。見てないからね。私の中でここの誰と誰が明確でっていうの多分誰かがしたと思うんですけど、もうそこまで整理が追いついてない。わかるわかる。ごめんなさい。みんなどうやってやってんだろう。冤罪で釣られるのもこのゲームのよくある話やね。インポスター目線だってこと。そうですよ。ですね、カンカン。キルしてないのに悪いなと思っちゃった。いや、全然全然。アーカイブのどこ？アーカイブのダウンロードの。のところにダウンロードしてるから通りすがりにピコってやったらちょうど真ん中のテーブルのところに白がピョコッと湧いてきて一緒に歩いてました。ムチモンさんの資格やったマジか。え、なんてやつだ。ムチモンさん目線白いわ。部屋主権限使われた。お、インポスター。はいはいはい。ありますに引いてるからな。多すぎるよね、インポスター。本当ですね。おーい、あ、もう貨物脇しちゃった。アンデルタンさんおる。追いつけねえ。どこだろう、どこだろう、誰、あ、アンデルタン見た人いますか？え、脇位置いますか？貨物一人です。ん、誰、貨物ズムさん、貨物ズムです、グレーです。
ズムさんなんか今下から来なかった？うん、下から、あの診察のゴミ箱やった時にあのリアクターになったから、そのままバイタル見て死んでなくて、そのままエレキを素通りしてメインシャワーで直しに行こうと思ったら治ったって感じ。あー、うん、あーなるほど。あ、コーラルは昇降機の左直してます。バナナが多分右側行ってくれて直してくれたと思います。あっ、エレキ頼みてます。コーラルが直してるのを紫見てます。ありがとうございます。で、コーラルが直してるのを見る直前にピンクが金庫に入ってったのも見てるんですけど、金庫に入っていった理由は黄色さんがそこから出てきたからで、誰か死んでないかなと探してみたんですけど、右半分ぐらいには死体なかったです。ダウンロードまで行ってたらわからないです。一応マイタケ薄黄色が宿舎脇だったんですけど、その時にあったから、あ、誰だ、アンデルタン、うん、金庫は少ないかなと思います。ハヤトさんってずっと金庫いました？いや、キッチンから武器庫、エンジンルーム、宿舎前通路、金庫、最後ボタンです。ああ、そこエンジンって宿舎前まで紫が並走してるんです。ごめん、あ、どうぞ。あ、コーラルミーティング上がってるんですけど、ハヤトさんの近くに死体は特にないです。ありがとう。アンデルタンさんの脇位置結局わからんのやったっけ？なんかキッチンにいっぱいはいたのは覚えてるんですけど、その中にいましたっけ？覚えてない。覚えてないです。覚えてないんです、正直。5人ぐらいいて、はい、最後までキッチンにいたのがローズ、緑、白です。え、そうなんですか？この3人は絶対にできない。茶色もキッチンいて、で展望行って、最後キッチンのベントじゃねえ、ゴミ箱のとこです。うん、僕らは厳密に言うと武器庫まで行ってます。ああ、なるほど。うん、白出し合える人を知りたいな。白出し合える人は他にもいるかな。白出し合いはしないかな、多分。うん、よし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 。キッチン脇の可能性もあるっていうのがありがたい。閉められた。はい、ナイスに。ありがとうございます。ちなみにリアクターの左右の下、まだミュート、まだミュートが。あ、ごめんごめん。はい、そうです。次にリアクターの左右を直した方って誰ですか？左、左がコーラル、右がバナナか。はい。ですね。右バナナ、左コーラル。はい。もう一回ちょっと皆さんの脇位置を知りたいんですけど。うん、右から詰めて。メインで水色とコーラルが湧いて、まあいい、うん、私はボタン直しに行こうとエンジン。脇位置だけにしましょうか。あ、そう、脇位置だけ。水色とコーラルがメイン。アーカイブは、はい、アーカイブ。アーカイブは誰ですか？いない。アーカイブいない。貨物ズームです。一人やったはず。で、キッチン。キッチンはピンク。紫で、緑、白、ローズ、うん、あと、茶色もです。あ、ちなみに茶色です。で、エンジンが黄色だけ、うん、エンジンから宿舎前通路の間で死んでたらピンクが絶対死にしてます。同じく紫もそれは言えます。エンジンの左の方って誰か通ってます？はい、宿舎通路黄色、バナナ、マイタケです。はーい、宿舎巻きがマイタケさん、うん、一人だったけど、もしかしたら早い、部屋主早いから、うん、それはわからない、あとはわからないです、うん、としか言えないです。うんうんうん、アーカイブ脇いないんやんね。アーカイブ脇、うんうん、リアクターの右直したんってどなたでしたっけ？はい、私があの
あれで乗っていきました。ああ、リフト乗って直したんか。はい、それコーラル見てます。はい。バナナのキッチンわけじゃなかったでしたっけ？バナナキッチンじゃないですよ。宿舎です。宿舎です。Cさんってどこ いたんでしたっけ？ん？私？うん。私はメイン脇で、除染タスクやって、で、シャワーのヘッドタスク直しちゃう。で、アーカイブの扉は閉まってた。その間に誰か死人されているかっていうのが知りたくて。ね、最後にズムさんが下から上に上がってきた。うん、ジュリアンさんとチーさんやったんかな、あれ。ジュリアンさんは覚えてる。紫。あ、確かに最後、シャワーまで行けてます。反対側直しに行こうと思ってたので。うん、うん。死人されてるなら、やっぱりズムさんがちょっと怪しいかな。おお、マジか。うん。個人的にですけど。遅かな。すいません、はい、ちょっといいですか？コーラル最後、はい、エレキにずっといたんですけど、最後診察の方行けてて、はい、バイタル前で緑がの死体がありました。あ、死体位置あるんや。見れました。ごめんなさい、押せませんでした。バイタル前、うん、じゃあそっち詰めた方がいいかな。はい、エレキで茶色が停電治った後ぐらいですかね、に入ってきたのは覚えてるんですけど、どこから来ましたか？はい、メインから行って、はい、その時にふんふんさんに来てるのを見てて、右の方に抜けてるのを見てます。その後僕 A シャワー側にってことですよね。僕がメインから下がってエルク入って、エルクの中でふんふんさんを見つけて、ふんふんさんが右の方に抜けて、僕はずっとエルクの中でクマさんと一緒にいました。あ、はい、ごめんなさい、私は緑見れてなかったです。うん、はい、うん、最終ローズと、コクピットで色違いになったのって誰ですか？最終ではないな。最終っていうか、まあ5秒10秒ぐらい目かな。あ、であればズームじゃないですか。うん、私はメインの方まで行きます。さんかな。キッチン脇、はい、展望のタスク2つやった後に、あと停電も直した。で停電後ですね。うん。でその後武器庫、コックピットのタスクで、そのままミーティングに今登ったとこ。うん、あ、すいません。はい、その下位置がなんだっけ、バイタル前。バイタル前。はい。その前だと貨物で金庫タスクやってて、ちょっと時間かかっちゃったんで、多分疑い位置だと思うんですよ。小さんね。多分ジュリアンさんからも多分結構。うん、黒く見えるかなっていう感じなんですけど、まあそうですね。ただあるのかな、ちょっと C さんが、うん、あ、停電開けた後にラウンジの方向行きました。うん、あ、私それで一旦覚えタスクの方を見て、うん、追いかける形でラウンジアーカイブの方までは行けているんですが、ただ登ってく水色しか見えてない状況で、うん、だから本当にずっと金庫にいたのであれば難しいけれど、診察行って戻ってきてる可能性は否定できない感じです。一応ラッキーさん左で死人あります。あ、そうなんですか。左、うんうん、もう一回押しますか。
この前に。押しちゃおうか。はい、はい、ごめんなさいね。ありがとうございます。ミュートです。はい、ミュートです。はい、はい、ありがとうございます。ちょっとふんふんさんの死体の容疑者は一応エレキにいたのが熊さんと、はい、誰やっけ？茶色きなこさんで、貨物ら辺やったっけ？ちいさんとジュリアンさん。はい、そう、あ、そうです。うん、でラッキーさんを停電直した後にキッチン出た時にラッキーさんが停電直そうとして U ターンしてるのを見てます。あ、そうなんだ。その辺にはいるんです、うんうん、で僕そのまま武器庫コックピット行って、コックピットのハンドルタスクやった後にそのままミーティングまで一直線で行ってます。でその間はラッキーさん見てないです。そしたら、あ、全然いいっすよ。引き返した、ラッキーさんが、武器庫に抜けてるか、うん、セキュリティに抜けてるかっていうのは分かりますか？あ、そこまで見てなかった。あ、ありがとうございます。ローズが言うならセキュリティ、はい、あ、自分ずっと武器庫にいました。ズムさん出せちゃった後最終エンジンとメインの間の扉開けてたんで、はい、誰でしたっけ？白でしたっけ？はい、薄黄色です。あ、薄黄色ですね。最終、あ、多分メインの扉開けて5秒前ぐらいかな。あ、多分そうですね。開けて、うん、あの暗室のタスクやったんで薄黄色と思います。ん、扉あれ、あの、あ、アーカイブからシャワーって、うん、じゃない、エンジン、メインホールとエンジン、エンジンメインを毎日開けました。白って一緒にいなかったっけその時？色は僕はエンジンのところで分かれてます。舞茸さんプリント、なるほど、うん。あとコックピットで入れ違いになった方って誰と誰だ でしたっけ？ズムと R さんかな。それズムさん、 R さんとズムさん、はい、ちょっと僕は誰かは全然見えてなかったけど、で入ってきた方が R さんかな。いや、自分がコックピット出て、ああ、ズムさんってどっからコックピット行きました？武器庫からコックピットかな、うん。ああ、そしたら舞茸さんは白かなって思ってます。舞茸さんごめん、どこにおったんやった？そう、私は、初手キッチン脇で、ズムさんが展望のタスクしてるのを見てます。そこから上に上がっててます。おー、主観ですけど舞茸さんは隠し郎だと思ってます。いや、その主観の根拠が、あ、殺された時、はい、参考になればと。ちょっと整理できてない。あ、すみません。はい。ちょっと先の話だけちょっとさせてもらっていいですか？どうぞ。さっき一人で浮いてる人って誰かいますか？
いないですね、多分。いや、ローズ浮いてます。あ、ローズ浮いてます。私が、貨物の金庫をやってる時に、まあ、その金庫ずっとやってたっていうのを嘘ついて、その、なんだっけ、バイタル前に行ってるってなったら、私もキーチになっちゃうけど。はい。あ、要は、うん、はい。すみません。要は、その神殿図のあるところ、バイタルって2箇所からしか行けないじゃないですか。だから貨物から、はい、貨物のにいる人か、エレクにいる人だと思うんですね。はい。ふんふんさんのキルね。やれるとしたら。はい。はい。そうです。ふんふんさんキル。で、僕目線、茶色目線、クマさんは厳しくて、多分クマさん目線、僕ありえるんですよね。そうですね。ちょっとありえるかなと思ってます。はい。で、だったら、きなちゃんと小さなローラーはもうしちゃっていいのかなって、僕の中で思ってます。ジュリアンさんないの？ジュリアンさん、僕目線ありますよ。アーカイブに来るのはすごく遅かったんで。あ、はい。ああ、なるほど。小さな目線、ジュリアンさんはあります？わかんない。わかんないっていうのはあるってこと、ね、まあ、セルフって誰か指定できる人いるんですか？私、あの、押せてないですよ、ボタン。あ、クマさんがないのは茶色が言えます。キルは指定できる。はい。今のキルはやりたいんですけど。あ、今のキルでやります。どうぞどうぞ、失礼します。あ、今の、はい。今のキルって、はい、白の死人情報誰かあります？はい、クマあります。はい、はい、私が貨物で停電直してるんですけど、アーカイブのシャワーアーカイブって来てて、シャワーの多分タオル入れるところらへんに白いたような気がして、で、うん、その後、アーカイブで、バナナ見ていて、うん、ランジの方とか多分誰も見なかったかなと思います。で、うん、近くに多分ズムさんもいたかな、うん、シャワーピンク灰色バナナはいましたね。シャワーピンク灰色バナナ、うんうん、アーカイブで本閉まった後に、下抜けるときに停電が来たのかな。で、ピンクと灰色は、あ、じゃあバナナか。うん、会社に右側に直しに行ってます。うん、なのでピンクはないかな。これなんかバナナの方が詰めれそうかなと思います。なんか素直に考えるんだったらズムさんと自分で位置釣れるかもしれない。どこのキルの話？ちょっとラッキーサンキューです。ああ。ふふふ。ふふふ。あります、多分見たと思います。はい、私どこや、メイン脇アーカイブの方行ったって、初号機右行って、はい、で、また同じ経路戻ってきたんですけど、多分メインとかシャワーら辺で見たような記憶が、メインシャワー。メインシャワーあります。ズム最後ミーティング登ったとこです。あ、うん、ズムさんミーティングのどこですか？はしごの上。ああ。舞武さんが多分宿舎の右側の扉開けたのかな？あ、開けてないです。自分が開けました。ああ、そうね。なので、はい、で、あの、自分、あ、どうぞ。コマさんが昇降機右でダウンロードしてるのを見てます。うん、はい。どうぞ。ね、シャワーって言われたらまた疑い値なんだけど、アーカイブに入ってシャワーのなんだっけ配線タスクのところを見て、やったけど、そこの時にはなくて、で、もう一回アーカイブに戻っ、間違えて戻ったけど、あ、間違えたと思って、シャワーを抜けて、左、メインの方を入ったか入ってないかぐらいなんだけど、シャワーの奥の方は見てない。うん、そう、ヘッドタスクの方とか。ごめん、ズーム、ズムローラーしようって言ってたんって、どなたでしたっけ？
自分ですね、単純に考えんだったらそこが簡単なのかなとは思ってるんですけど、ズムさんがインポスターの場合って、多分誰かになすりつけようとするから、それが来ないってことはちょっと白いのかなとは思ってます。いや、釣ってもらうんはいいやけど、対抗位置がまだ絞れてないから。まあ、ズムさん、うん、そうだから、それがインポスターだったら簡単に絞れるはずだから、それが来ないってことはちょっと白いのかなって思ってます。うん、ただ、まあ、R さんを僕は見てないから、何も言えなくて。え、じゃあ俺、本当に誰とするよ。コックピットに入ったのは確かなのよ、僕。停電後にすれ違ってるんですよ、誰かと。で、武器庫で採集してるんですよ。はい、それが、あの今死んでいるけど、ムチモンの可能性ってないんですか？さっきなんか。ムチモンは私、はい、停電明けから一緒なので、違うと思うんですけど。失礼しました。はい。今回自分もミーティングいて、自分が右側、あ、下側か。で、舞滝さん上側にいます。はい。うんうん。メインら辺で隼人さんみたいなとき。あ、そうです。うんうん。超序盤なんで動いてると思います。あ、はい、さーてとキルどうしようかな。ちょっとペース弱めた方がいいかな。終わったってことですか？いや、あとね、あとね、ダウンロードとアップロードだけです。ナイスボタンです。どうします？タスクで行くか、もし釣り入れるんやったらもうさっさと入れちゃった方がいいとは思いますけど、釣るとして入れない方がいいんじゃないですか？さっきの話だと、タンク一番多分、ハヤトさんのキルは詰めれなくって、うん、情報が超序盤なんで、はい、うん、詰めるにしても、その2キル上がった時の話だと思うんですけど、うんうん、ただ、ちょっと私の中ではこの人って絞りきれてないです。ふんふんさんだけが一応、下位置が、はいはい、バイタルだよっていうので。バイタル前。バイタル前だと結局私がすごいあれかなって、嫉妬になっちゃうかなって。どうなんやろ、チーさん、ジュリアンさんが、うん、お互い、白は出せないよね。そうです、お互い言うと見てない時間があるので、そう、うん、本当最初に湧いてすぐに金庫タスクに行って、でジュリアさんがすぐに終わったらしくて、私が失敗してる時に一回見たらいなくて、でもう一回や頑張ってやってて、でそこからあのできたから上行って、でアーカイブシャワーって移動してた感じですね。その間にあの停電もあって、はい、あ、そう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 、そう、だから停電も直しに行ってるんですよ。ただあの私そこで停電の時にピンク、ハヤトさんは紫目線見えてますけど、水色が全くその間見えてないのでわからないです、うん、水色さんが上に行ったかどうかわからんってこと、ね、いつ停電あったんだろうっていう感じだったっていう。これって右側のキルって詰めれるんですか？いや無理やね。でここでもし白釣ってしまったら、左側ってズムさんがキッチンで見て、うん、で武器庫をコックピットって言った時に、うん、おそらく自分がコックピットから武器庫に行った、うん、で、エンジンメインのところで舞武さんとムチモンさんが一緒にいて、うん、ちょっと離れたのか。でムチモンさん視点、舞武さんが絶対無理で、で自分ムチモンさんの弁当あるかなと思って、さっき弁当あるかもって言ったんですけど、ムチモンさんが死んでるから、うん、そしたらズムさんしかないんですよ、ね、あ、じゃあここローラーでもいいけど、これ白から釣ってしまうとなんかリアクターとか鳴らされて2キルで終わっちゃうから、うん、どうしたらいいですか？言動はなんか印象白いんですけど、いやタスクでいいかなとは思ったけど、スキップでいいと思います。タスクにこれ終わります、うんうん、終わってます、終わります。ダウンロードとアップロードで終わります。はい、3つ頑張、自分が死んでたらズムさん、うう
もう出会い頭筋切り。え、どこ？え？あ、はい。え？え？コックピット入る扉の前でクマさんが死んでます。コックピット。コックピット。これ釣り入れないと負けちゃうんで。うん。エンジンで水色チーさんとすれちゃったら、チーさんどこまで行ってます？だから、はい、アップロードしに。下行った。あ、じゃあデッキに今いるんですね。で、デッキから、あ、リアクター乗ってから上行って。いいですか？はい、どうぞどうぞ。自分が、クマさんと一緒にアップロードしてて、はい。で、終わって、停電待ちしてたんですよ。はい。あ、なんだっけ、デッキか。はい。で、そしたら、チーさんが来て、はい。で、ほぼクマさんと入れ違いなんで、クマさんキルが絶対にできない、チーさんは。あ、クマさんが先に抜けている。うんうん、あで、はい、チーさんを待って一緒に、武器庫まで行って扉閉まったから開けて、でチーさんエンジンの方行って自分アドミン見ようと思ってアドミン方向行ったら死体、はい、チーさんは絶対にクマさんキルできない、はい、ズーム一応容疑者もともと入ってたと思うんで言いますけど、はい、ちょっと脇位置忘れましたけど宿舎前ぐらいでチーさんとすれ違ったかな。あ、金庫のところに、あ、金庫の中から出てきたんかな、ちいさん、うん、で、僕そのまま金庫に入ってダウンロードタスクをやって、で、それが終わったぐらいでファンファンになったんで今金庫出て宿舎前通路右の扉開けようとしてるとこです。うん、きなちゃんは？きなちゃんはずっと昇降機の右で待機してます。あ、右にいたんですね、うん、はい。あ、紫は、エンジンの方で水色小さんとすれ違った後、まっすぐメインシャワーで、ちょうど、メイン通過ぐらいでリアクターが鳴ったので、シャワー、アーカイブの手前まで行けてます。エンジンに行こうとしてます。ローズタスク終わってるんですけど、終わってない人っていますか？僕まだミーティングのタスクとアップロードです。これ釣り入れないとまずいですよね。まずい。終わる終わる。どうするんですか？もうこれ、ズーム R のどっちかでいいと思うよ。舞茸さんが死ん亡くなったことでもうズーム R しかなくなったんで、うん、ここで決め打ってほしいですね。容疑者5人残るの面白いですね。最終日ちなみにチーさんとほぼ一緒にいました。うんうんうん、だから僕浮き地やから僕の方が怪しいとは思う。決め打ってもらって、まあ、ただここもう決め打つしかないんで僕待ってこれいつポジ？え、これで終わるんやったら負けです。終わらないんで続いてください。いつじゃねえよ。あ、耐えてる。オッケーオッケー、粘った粘った。いつ？よしよしよし、すごいすごい。いついつ？いつじゃねえよかも。よし、あとは相方に頑張ってもらおう。全然はっきりしてたと思った。普通かな。いや、もう、もう R さんがタスク早い。タスク早い。お疲れ様です。間に合わんか。です。惜しかったね。いやいやいや、もう首の皮一枚でずっと生き延びてたから。よかった。よかったよかった。うまいことなんか。頑張った頑張った。全然終わんなかったや。ズムさんの動きをめっちゃ参考にしてます。そうなの？すごいすごいうろうろしてた気がするけど。いやーでもなんか負けたけどなんか満足。めちゃくちゃ良かった。うん、うん、粘れた気はする。全然終わんなかった。